こんばんは。行ってみましょう。ニッカニッカニー。どうだ。音声チェックお願いしております。はい、始まりました。始まりました。始まりました。もう一回行ってみましょう。はい、せーの。ニッカニッカニー。あ、今日はちょっと、あれですね。もうちょっと、テーマがテーマで、もうちょっとアダルトに行かないといけないですね。はい。失礼いたしました。はい。月曜日の夜、皆様、いかがお過ごしでしょうか。こんばんは。つよしです。今宵も一緒に頑張って、はい。張り切ってまいりますね。ニッコニッコ、ニー。ニッコニッコ、ニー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 。はい。というわけで。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。はい、いらっしゃいませ、いらっしゃいませと、パチンコじゃないでしょうね。はい、選手お疲れ様でしたと。はい、どうもありがとうございました、お付き合い。はい、選手ね、すごかったですよ。もう当番組始まって以来の視聴率で、はい、さすが私でございます。違いますね。はい、さすがみんなが大好きガンダムということで、はい、本当びっくりですね。本当たくさんの方に来ていただきまして、何よりお話がすごく盛り上がりましたね。はい、私も大変楽しかったですし、あんなにガンダムの話でね、弾むとは思わなかったですね。はい、本当に楽しかったです。はい、ありがとうございます。はい、あー、さらにコメントね。あー、今週が最後かということは、つまりロボット終わらないです。番組は終わらないですけど、はい、リアル ロボット特集が最後ということですかね。それぐらい楽しみにしていただいてたということですかね。はい。あ、皆さん、OK が出ました。音の OK。はい。ありがとうございます。ね。はい。私も大変楽しみにしておりまして。はい。ですが、やっぱりこう、限られた時間の中で、こう、注ぎ込むって大事ですのでね。はい。今日は最終章ということで、はい。気合を入れていきましょう。はい。というわけで、音の方は大丈夫ですね。はい。今日はですね、はい。掘り切れないよと。はい。今日ガンダムの話の続きも結構すると思います。はい。私が、ようやく今週ね、つかさっきですけど、ようやくダブルゼータと、あ、ゼータガンダムとダブルゼータと、逆者のちょっとだけまで行けました。という。やっとこさ、はい。というわけで、ガンダムの話もなんとかさらいたいと思いますが、何より今日は、80年代リアルロボットオールドスクール、あ、80年代リアルロボットですから。はい。また選手がちょっと違いましてね。80年代すごいんですよ。はい。平成世代の皆さん、これをぜひお伝えしたい。80年代、特に前半ね。はい。もうロボットアニメの豊作といいますかね、ものすごいんですよ。めちゃくちゃ濃いんですよ。このことをぜひお伝えする今日は、日にしたいと思っておりますが。はい。絵を出してみましょうね。よいしょ。はい、今日のラインナップはこんな感じでございますが、はい、はい、私も大好きなところですね。はい、来ましたよ、ついにここに来たよということで、はい、やっぱここのお話もしっかりしたいですね。はい、そして何よりなんかね、大人ですね。っていうか当時私が、はい、これを見てた時に中学生ぐらいだったんですけれども、はい、ね、こうちょっと大人の憧れみたいなのがありましてね。もしくはこの作り手たちの人たちが、はい、ちょうど20代、はい、ちょっとぐらいだったそうなので、すごいですね、考えてみたら。はい、その方々が、はい、ガンダムの刺激を受けて、なんだ、マクロスであったりとか、はい、ここに乗ってるようなね、はい、エルガイムだったり、はい、ボトムズだったりとかね、いろいろと、はい、掘ったと、作ってくださったそうです。はい、今日はここをちょっと集中的にやりたいと思います。はい、バブルだったからねと。そうですね。はい、まあ、そういった時代背景もありましてね。はい、まあ、いろいろな要素が絡んで、はい、この夢のような黄金の80年代という、はい、リアルロボットの時代が訪れました。はい、ということでそこをしっかり掘りたいと思っております。逆に今は本数が多いなと。そうですね。はい、めちゃくちゃ本数がありますけど、この頃爆発的にでも増えたといえば増えたんですよね、アニメがね。はい。はい。特に
ロボットに限らずにね、はい、ロボットに限らず、80年代、ゴールド、はい、黄金時代、アニメ黄金時代と言われております。はい、ガンダム以降ですね、はい、ガンダム直後って感じですね今日は。はい、スーパーはですね、ちょっと申し訳ないですけれども、時間を限らせてもらいます。今日はリアルに集中したいので、はい、スーパーロボットに対するリアルということで、はい、本当に80年代前半にこう集中して現れたものすごい傑作たちがありますので、はい、今日はここにできれば集中したいかなと思ってるんですが、あと多分その流れでゼータガンダムだったり、はい、逆シャアまではいけるかなと思ってますけどね。はい、と言いながら、まあ長いですから、まあいろんな話題がもちろん入り込んできて全然 OK だと思っております。はい、というわけで、今日は、はい、早速ですが、ゲストの方をお呼びしてもいいですか。はい、マクロス、エルガイム、ダンバイン、ボトムズと、あ、これですね。はい、私がかろうじて今日お話しできそうなやつを、はい、集めてみました。もっとあるんですね、もっといっぱいあるんですけどもね。はい、なかなか、はい、時間の都合で、はい、と言いながら、はい、マクロスに関しましては今から来ていただくゲストの方にお話ししていただこうと思っております。はい、富野監督、高橋涼介さんでよかったかまだ覚えきれてない。はい、監督の全盛期ということで、そうですね、富野監督が特に、はい、今日はしっかりお話しできるかと思います。富野特集になってしまうかもしれません。はい、なんせガンダムからのね、はい、このダンバインであるとかイデオン、はい、エルガイムなどはまさにね、富野監督のバッチリでございます。あ、犬井さんコールが始まりましたよ。犬井さんコール始まったよ。はい、用意ができたら来てくださいね。はい、その間私が前哨としてね、ちょっと場を温めておきますんでね。はい、ちょっとだけじゃあ今日のラインナップですかね。はい、あ、まずこれかな。はい、先週書けなかったゼータガンダムでございますが、はい、この辺のモビルスーツのロボットなんでね、一応ロボットなのでモビルスーツの話なんかを、はい、選手できなかったも入れたいと思いますが、はい、お、OK、 はい、お、では、ちょっと犬井さんが来てくださるそうなので、はい、犬井さんコール始まってます。では、はい、はい、じゃあ来ていただきましょう。はい、はい、どうも。はい、ちょっとセルフで準備しててくださいね、セルフでね。はい、何をしてるんですか何をしてるんですか。はい、私のお土産じゃないですかそれね。はい、グレン・ラガンも語りたかったと、了解です。わかりました、わかりました。後で時間設けます。はい、今日はとりあえずリアルでがっつりやらせてくださいということで、はい、また作ります時間を。はい、私もそのつもりでした、実は。はい。というわけで、はい、いらっしゃいませ、犬井さんでございます。はい。何番？あれ？あれ？はい。はい。こんばんは。いますね。こんばんは、犬井です。はい、届いて、声入ってますね、大丈夫です ね、 すね。はい、先週に引き続き今週も、はい、登場していただきました。入ってるってはい、入ってる。はい、はい、はい、音楽プロデューサーの、音楽プロデューサーなんですか。あれ、すいません、プロデューサー、ね、はい、のありがとうございます、プロデューサーと言っていただいて。はい、あ、まあ、私の駒使い、この番組の駒使い、はい、兼この番組の駒使い、はい、はい、ユニさんでございますが、はい、選手なんかあだ名がついておりましたけどもね、何でしたっけ。え、選手あだ名がついてましたね、大好きな会社は、うん、サナリー社。サナリー社、はい、というわけで、イヌイザ、イヌイザサナリーで覚えてくださいイヌイザサナリーでイヌイザサナリー、サナリー、はい、サナリー、はい、ということでですね。はあ、ということは、でも、はい、今週はもうガンダムの話終わりなんですよね。いや、全然構いませんよ、ね、皆さん期待してますんでね。はい、別にいいですけどね。あ、いえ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 まずはでも、まあ、普通のお話からで、はい、ね、まあ、ガンダムでいいんじゃないですか。先週どうでした。
あ、メガゾーン語ろうって来たで。メガゾーン、はい、いいと思いますよ。時祭りイブ、はい、イネさんといえばね、メガゾーンですから。メガゾーン2-3 です私のイメージですけど、はい、でもそんなに 語ってないでしょメガゾーン。いやいやいや、そんな、はいはい、んいや、でもほら、あの毎回見に来たはる方は違いますからね。はい、ね、はい、うん、ね、はい、まあとりあえず、まあでも、はい、ね、なんだ、デザインというか、はい、イラストレーターの三木本春彦さんの絵が好きなんでね、はい、うん、はい、入ってますよ、気になる、はい、あとで声入ってますよ、大丈夫ですね、はい、大丈夫、三木本春彦さんね、はい、はい、あと共通してますよね、あの人の絵は好きですね、共通してますね、はい、うんうん、今日は資料がちょっとあります。まあ、その前に、そうだそうだ、はい、イネさん聞きたかったんですけど、はい、お台場に、はい、何でしょう、お台場で、何ですかそのすり手は何でしょう、何ですかそのすり手、意味わかんないです、意味わかんないです意味わかんないですはい、はい、先週来ていただきまして、先週、はい、先週はサマリー社の話ばっかり、サマリー社、ね、サマリー社の話ばっかりでね、はい、天敵の会社なんでしたっけ、ん、あ、アナハイム、アナハイム、はい、ん、アナハイム打倒みたいな、はい、みたいなね、はい、よくわからん、よくわからない、こだわりがあるというのがロボット男子の特徴であるそうですね、はい、あれですよね、なんか、え、先週あれから喋る、はい、アナハイムは要は、はい、あれ公の会社なんですよね、で、ああ、そうなんですか、サナリーがなんか民間の会社、ああ民間でしたっけ、そうか、え、つかアナハイムってそん、え、国営っていうかなんか大きいんですか、公共っていうのは、まあ、要はその連邦軍とがっつり、はい、ああ、なるほど、うん、ああ、癒着してるってやつですか癒着はどうかなとも言えないですけど、そ、でもその割にはなんかジオンのモビルスーツも作ってるとか言われてました、闇の武器商人出てきましたよ、会長メラニー、いやいや、メラニー会長出てきました、うん、ゼータでなんか悪そうな人でね、そうですね、はい、悪そうないか、まあまあ、うん、はい、そうでしょうねって感じですけど、それに比べると あっちはなんかあれなんですか、民間でバリバリみたいな、民間、ああ、それを聞くとちょっと分かりました、気持ちが、なるほど、うん、なるほど、こういや、それを聞くとちょっと分かりました、はい、言ってみ、現実の会社に例えてみたら、そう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 、大手巨人にこう、うん、立ち向かうベンチャー企業みたいな感じですか、そうそうそう、なるほど、 IBM と Apple とかね、うん、なるほどね、そういうのに重なって見えてたということかちょっと理解できました、はい、選手はこいつバカだと思って、いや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 、いや、選手はちょっとオタクだなと思ってたんですけど、ちょっと理解できました、ね、いや、オタクっていうか、まあ、はいはい、でもそういうの好きなんでしょうね、私、そういう、はい、なんかそういう、なんだろう、はい、ベンチャー企業っていうか、その、うん、はい、そういう、いや、わかります、わかります、なんかそういう、はい、ね、日本で言ったら、例えば、NTT ドコモ対、うん、なんでしたっけ、ソフトバンクみたいな感じですね、うん、言ってみたらね、うん、はい、なるほど、なるほど、それは理解できます。はい、ね、生きてるうちにそれはきつかろうって生きてるうちに黒富野さん作品もう一度と、うん、黒がついてるところがミソですかね、うん、はい、まあはいはいはい、うん、富野さん的にもう一回やってほしいってことかな、はい、まあ単映画最後でしたっけ今、あ、じゃあレコンギスタやってるな、うん、はい、なんか、はい、F91 と V ガンダムって、だからそのサナリのお話が出たからだと思うんですけどね、そうですよね、はい、ね、私もね、先週ちょっとだけ勉強してきました、はい、平成ガンダムこと全く知らなかった、ね、とか先週の放送でだいぶ勉強になりましたけど、はい、逆車の直後、逆車の次が F91 で、うん、でそっかオリジナルでしたっけ、映画でしたっけ、映画の F91 があって、うんうん、そこから次 V ガンダムがテレビで始まるっていう流れだったんですね、なるほど、はい、理解できました、ね、はい、ビクトリーガンダム、ビクトリーガンダム、あれビクトリーっていうタイトルがついてるから、いかにもヒーロー的なガンダムかと思ってたら結構ハードなんですね結構きつそうですね、あれね、ねえね、はい、ザンスカールか、はい、でですね、はい、うん、お台場に行きました、行った方が、行きましたよ、ガンダムの写真撮りましたね、
どんなんですか、どんなんですか。私まだ見てない。等身大のやつでしょ。等身大のやつ、はい、その話を聞かせて。どんなんって言われてもガンダムですよ。なんか実寸大を、実寸大やっぱこう、うん、生目でこう見た、うん、どんな感じですか、うん、はい、うん、18メートル級でしたっけ確か、うん、ね、うんうん、まあなんかね、うん、どこに立ってるんですか。お台場の、あの、ダイバーシティ、うん、公園みたいなのですか。ですよね、まさかビルの中とかじゃないですよね、うん、いや、そうそうそう、外で、うん、ね、もし万が一倒れても大丈夫なような設計なんですね。そうでしょうね、うん、いや周りが、いやその辺がどうなんかなと思って、うんうん、はい、そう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 、お台場ね。みんなどうやって見るんですか。近くまで行けるの。いや近くまで行きますよ。こうやって下から見上げることもね。ああ、へえ、うん、足元まで行けるんですか。足元、うん、近く行けたと思う。へえ、中に入れたりしないですね、さすがに、うん、中には入れない、はい、入れるのかな。入れないですよね、コックピットにはね。うん、まあなんか塔になってて中に入ってこう、でもそんなことしたくないですね、別にね、はい、鉄人28号とかだったらともかくね、うん、はい、うん、鉄人28号もどありましたよね。あります、あります、ね、あれは見たんですよ、神戸のね、長田の駅前に行くとでっかいのがありました、うん、あれこそなんか中に入れたらいいのになと思ったんですけどね、ちょっとさすが厳しいかな。あとあれか、はい、ね、南港に、はい、パトレイバー、パトレイバーね、私のパトレイバーね、デッキアップは見てないですけど、東京行った時デッキアップ見に行きましたよ。見に行きましたか、羨ましい、時間に合わせて。はあ、ほんまですか。はい、こう待ち構えてこうしっくり、はいはいはい、あちらの方がなんか、み、ガンダムほどでかくない、ほどはでかくないですね。でも等身大じゃないですか。等身大で、ね、設定通りでもどれぐらいだったっけ。でも10メーター以下ですかね。もっとあります、うん、あると思います。あ、なかったかな、はい、あれがこうね、でもともと、はい、え、パトレイバーって、はい、大仏じゃないんだから。あ、でも存在としては大仏に近いのかなみたいな。そうそうね、はい、でもね、大仏の中入らない、そっちに。でもね、うん、お台場にガンダム、はい、南港にパトレイバー、はい、パトレイバー奈良に大仏。なんでそこを揃えるんですか。なんでそこを揃えるんですか。やっぱりこう、はい、三大観光名所、はい、観光名所ですか。はい、ダメ。うん、どうでしょう、皆さん聞いてみましょう。はい、ねえ、でもすごいですね。ダメ我々がガンダムを見てた時代、まさか現物を見ることにできると思いもしなかったですよね。そうですね、はい、でもあれなんかガンダム動かすなんかプロジェクトかな、あるなんか前、はい、なんか出てませんでしたっけ、はい、あれってまだでした、うん、あれはですね、先の話、まだ、はい、もっと先の話、はい、じゃあちょっと視聴者さんに聞いてみましょう。はい、ね、あのお台場のガンダム動かすんですかね。そうそう、なんかちらっとそういうなんか、はい、計画があるような、すごいですね、聞いたことあるんですけど、うん、はい、動くんですね。いつの話なんでしょう、はい、いつの話なんでしょうか。動いたらすごいですね。ご存知の方大仏がいたら教えてください。奈良の大仏をこう立ち上がって動かすプロジェクトがあるかしません。あ、それ面白いですよね。それはそっちの方が人が来る、うん、平城宮跡まで、平城宮跡まで押すね、はい、立ち上がる、ちょっとお散歩、大仏を立ち上がる、うん、はい、大仏大地に立つ、ね、鎌倉の大仏入れるよ。そうだったんですか。鎌倉の大仏行ったことないですよ。ガンダムから鎌倉鎌倉の大仏の中にコックピットあるんですか。コックピットがあるんですか。それは知らなかったな。ないないない、はあ、そうですか、ないないない、操縦できるんですね。ないないない、なるほど、はい、昔神戸にもあったんですけどね、大仏ね。あと京都にもあったんですよ。あ、結構あちこちありますよね、うん、はい、大仏って言われるの ね、はい、なくなっちゃいましたけどね、その辺は、はい、コメントありがとうございます。いろいろ早速ね、はい、今日はまず最初なので乾さんをお迎えして、目がかゆくてしゃないねんけど、はい、今日揉んでおりますが、はい、サナリーは海軍の研究機関だった気がすると。だって、お詳しい機関なんだ、うん、へえ、海軍なんや、うん、はい。でアナハイムは、アナハイムはだからあれでしょ、連邦軍お墨付きの、お墨付きのねえ、天下りとかいっぱいいるんじゃないですか。きっといそうですよね、はい、とかね、はい、うん、はい、さてさて、今日いわゆる軍需産業、軍需産業ですね、まさにそんな感じですね、はい、そう、ガンダムってリアルですね、何気にね、めっちゃリアルですね、めっちゃリアルですね、いろんな意味でね、
はい、その辺が魅力なんですけどね。コックピットはねえよないんですね、ないんですね。ありがとうございます。細かいツッコミが、はいはいね、さてさて、今日乾さん、はい、今日のお話は、そうですよね、今日のお話は何でしょう、ね、はい、今日の今日の話はですね、はい、あれですよね、はい、マクロスなんでしょ。マクロス、はい、そうなんです、ありがとうございます。そうです、あのマクロスの、なんかマクロスもなんかバルキリーが、はい、なんか去年去年、うん、でしたっけ、なんか等身大って言っていいのか分かんないけど、ほう、なんかありませんでしたっけ、イベントキャンペーンかなんかで、ほう、ついにバル、マクロスも作られましたか。それにしてもマクロスってリアル、うん、あのバルキリー、リアルジェット機だから、いやマクロスじゃなくてバルキリー、あ、バルキリー、あ、うん、マクロス、リアルマクロスは無理、いくらなんて無理です。でかすぎます。ちょっと今のは間違いだ、間違い、あ、正確にバルキリー、ね、バルキリー、うん、バルキリーかでしたよね。あれでもありませんでしたっけ、そうだなって視聴者に聞いてる俺、はい、いやいや聞いてみましょう。詳しい方がいっぱい来てくれてると思いますんで ね、 そうですね、はい、ちょっと乾さんにあの、ね、今日はマクロスのお話ししていただこうと思ってお呼びいたしましたね。はい、マクロスね、マクロスです。そうなんですよ、だからさっき言ったキャンペーンの話もあるんですけど、ね、新作もねあるそうなんですよね、テレビシリーズ、やべ、はい、マクロス新作、まあ新作の話はいいか、まあ、おお、すごい、まあ強いさんすごいっすよね。もうなんかこう、ああ、あらら、はい、いや、この絵すごいなと思って、毎週毎回描いてきてるんでしょこれね。えなんかそうです、いや、あの乾さんが今日来てくださるからね、はい、あの、うん、そう思って頑張って描いてきましたよ。あ、なんかコメントゲーム来ました。更新台はコックピット周りだけ、ああ、そういうことね、そういうことか、そういうことか、コックピットだけ、あ、それでもいいっすよね、コックピットにバルキリーのね、うん、なんかこう、そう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 、うん、うん、あれって、え、もうあれ、え、あれはなんだ。バルキリーってさ、あれなんだ。なんか今画面間違えた。画面間違えた。まあまあ、まあ、はい。ボルキリーってさ、はい、なんかあれアメリカのなんかトムキャット？はい。トムキャット、そうそうそう、リアルな、なんかモデルにしてるんですよ、ね。はい、そうそう、だからリアルなね。はい。そう、リアル。それを現、だからお金かかる、めちゃお金かかりそうです、再現したらね。うん、ね。うん、だからまあコクピットだけなんですね。そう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 。まあファンはそれでも十分楽しめますけどね。そうそうそう。うん。うん、コクピットだけでも ね、楽しめますよね。はい。そうなんですよ。だからそのなんか新作にね合わせてね、はい、そういうキャンペーンがあったと思うんですよね。うん、はい。ああ、その、あるんですよ今度。何十周年ってやつですね。何十周年でしたっけ。多分そういうタイプですね。三十周年？四十周年？三十周年？どれぐらいだろう。40周年ってことはないよね。ああ、そう、そうですね。おそらく30周年ですね。あ、ちょっと調べましょう。はい。うん、調べてください。30周年ね。はい。なんか、マクロスデルタ？デルタ。なんか今度アイドルグループが出るんですよね。あ、そう、うん、初期に戻るわけね。え、いやいや、1982年です。うん、初放送。なので、はい、誕生が82年なので、じゃあ2002年の話ですかね。それだったら、はい、30年か、30周年だったんですね。そういう、そのタイミングでできたりしたんですかね、じゃあ。はい。そうなんですよ。ね、必ずと言って、うん、やっぱりマクロスっていうのは、はい、やっぱアイドルとかああいうのがついてくるんですよね。はいはい、ね、そこがちょっと画期的ですよね。そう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 。はい、なんかこう、ね、はい、戦争っていう。はい。うん、戦争というものと、はい、なんかこういうアイドルというものと、はい、それをつなぐなんか文化というものがあって、はいはい、ね、ね、なんかこう3つがこううまくつながってるんですよね。全然全く関係のない、うん、そうですね、感じなんですけどね、はい、うん、戦争と
そのアイドル、まあアイドル歌と文化、文化とカルチャー、はい、デカルチャー、デカル、デカルチャーやってね、はいはい、うん、ね、なんか今ふと思ったんですけども、はい、ミリタリーとアイドル、アイドル歌手と、うんうん、当時の我々、当時の我々が好きだったものをくっつけただけじゃないかみたいな。そうですよね、80年代ね、80年代我々が夢中になりそうな、サバイバルゲームとかね、ミリタリー、ね、まあ、私ミリタリー好きだったね、ミリタリーとアイドルと、そうですよね、それをカルチャーでつないだという ね、はい、そうですよね、そう考えたら、まあ売れるわなっていうね、足して3で割ったみたいな、はい、足して3で、足してかける10かもしれないですけど、ね、はい、うん、はい、ありがとうございます、うまいなと、はい、ありがとうございます、頑張って書いてきました、はい、まあまあ、原作がすごいんですけどね、でかすぎますよね、いやいや、スケール感を出そう、今回スケール感を出そうと思ってだいぶ細かく書き込んだんですけど、そもそもそのマクロス自体がめちゃでかじゃないですか、うん、そうですね、あんなでかかったのかと思って、そう、はい、はい、まあ、スケール感を出そうと思ったらね、細かく書いちゃうので、はい、すごいですよ、ねえ、右腕と左腕が戦艦なんでしょうという変形して他の戦艦合体するみたいな世界でしょ、そうそうそう、めちゃくちゃでかいですね、でもなんか マクロスアタックかなんか、マクロスアタック、はいはいはい、ね、なんかただ突っ込んでるだけやんけみたいな、戦艦を突っ込むんでしょ敵に、そうですよ、はい、すごいね、戦艦の、はい、先っぽのとこに、はい、要はその、要は戦車じゃないわ、はい、このあれを、うん、用意しておいて、うん、突っ込んで、あ、バッと開いたミサイルがドーン、あーはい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 発射されるんです、 あのミサイルの、とにかくあのミサイルが印象的ですね、そうですよね、はい、あれだけは当時ミサイルで印象的なのが、はい、映画の愛を覚えていますか、はい、はいはい、あれじゃないですか、はい、最後のドッグファイト、うん、まあこう、はい、あ、ドッグファイトね、ドッグファイトあるじゃないですか、はい、あれまあミサイル飛んですけど、はい、ミサイルの中に、はい、うん、空き缶飛んでますか、ね、ああ、アニメーターさんのお遊びですか、あ、それ見つけて、ああ、みたいな、ファンが見つけるみたいな、そうそうそう、あ、そんな流行りました、そんな、あ、そうだったんですねはいはい、はい、結構好きです、うん、結構あの時期のアニメは遊び心ありますよね、なんか隠しキャラとかがたまに登場したりとか、ね、そうありますよね、マクロスの見てきたんですけどね、今日ちょっとだけね、第1話だけ、うんうん、なんでしょう、モブっていうんですかね、一般人がバーッと映ってるの、うん、なんかいかにもなんかなんかいそうな感じがしましたけどね、変な人が混じってそうな、あ、そうね、はい、だいぶ離れてますね、モブシーンでね、なんかいろんな人が、うん、いろんなキャラが混じってそうだね、そうなんですよ、はい、なんかね、その作者の人が登場したりとかね、はいはいはい、なんかついてますのか、いやいや、マイクからだいぶ遠いので、ね、気になって、あ、はい、さてさて、あ、コメントいろいろありがとうございますと、はい、はい、ガウォークっぽく手もある等身大と、うん、ガウォークって知ってる、なんだろう、そう、ガウォークだから、そのバルキリー、飛行機の状態がバルキリー、うん、ああ、ははははで、うん、ロボットに変、まあロボットには人型になった状態がバトロイドですよ、そうかそうか、あ、変形するんですね、でその、はい、人型と飛行機はその間の変形ってあるんですよ、はい、ちょっとこう飛行機からこう、うん、足を出しただけの手と足、はいはいはい、なかなかかっこいいですね、あれガウォークっていう、はい、あ、あれがガウォーク形態ですね、じゃあ、へえ、ほうほう、ガウォークっぽく手もある等身大、うん、ということはこれは等身大バルキリーのお話ですかね、そうですね、ほうほうほう、ん、手もある等身大、うんうん、でもコックピット、コックピットだけじゃないんですか、どっちなんでしょう、どっちなんでしょう、あ、作ってほしいところなのかな、うん、でもほら、マクロスってかなり、なんでしょう、メカニックがすごいので、うん、中途半端なものだとファンが納得しないでしょうね、そうですよね、ね、ハリボテとかじゃね、だからやるんだったらそれこそ本当に本物の戦闘機を改造するくらいのクオリティのものが求められるとなったら、とてもじゃないけど予算がみたいな、そうですよね、とかね、はい、うん、ガルパンに通じるとこあると、ガールズパンツァーですね、それでもそういうなんかロケットのかっこいいシーンとかあったんでしょうかね、うんうん、あ、知ってるんですか、ん、知ってるんですか、え、ガールズ&パンツァーのお話が、はい、
あ、今のアニメですね。ミリタリーアニメ、ミリタリー萌えアニメです。あ、そうなん、はい、そうなんです。最近よく全然わかんない。あ、そうですか。はい。私より詳しいだと思います。チェックしときますわ。はい。女の子が戦車に乗るやつです。はい。萌えキャラが、はい、戦車に乗って、はい、いろいろぶちかますようなやつですよね。はい。という。なるんですね。はい。バドワイザーって草が生えましたけど、これがあれですね。空き缶のミサイルの中で。バドワイザーっていうのがまたすごい80年代っぽいですね。めっちゃ流行りましたね。なんか80年代を、あの時代をなんか象徴する一つですよ。コカ・コーラ以上に。バドワイザーって言ったらね。はい。はい。あくまでコクピット周りですからということですね。こう。うん。コクピット周り。うん。コクピット座ってる。はい。部分だけですよね。はい。はい。ダイダロスとなんだっけと。ダイダロス。ダイダロスは分かります。聞いたことありますけどね。ダロスではないの ?OVA の。違う。はい。ここに。はい。デトロイトモンスター、トマホーク。あったね。ちょっと今日はもうさすがに私資料用意してますんでね。はい、あったね。結構メカは、マクロスのメカってかなりミリタリー色強いですよね。ね、結構現実のメカっぽい。ね、デトロイトモンスターとかもほぼ、ね、まあ、ロボットですけれども、戦車のようなね。うん、はい。はい。ね。はい。ですね。はい。という。これね。プラモデルあったな。はい。そう。こうなんかね、なんか恋愛絡みが入ってきますもんね。ストーリーね。はい。ね。はい。今日ちょっとだけ、第1話だけ見てきましたけどね。鍼灸式のところで。鍼灸式かな。はい。一条光とリミメイが出会う。はい。そう。出会うね。はい。ね。なんかでも、やっぱ富野さんたちの、はい、サンライズでだいぶ雰囲気が違うなっていうのが最初の印象だったんですけどね。はい、まあ、雰囲気が違う。まあね、やっぱりね。はい。同じロボットものでもね。はい。まあ制作のとこだいぶ違いますからね。はい。クロノスじゃない人。クロノス。クロノス分かります？なんだろう。はい。クロノスじゃないし。なんかみんな聞いたことあるような気がするんですけど、なかなか全部思い出せなくて。はい。また、まあまあでも今日はこんな感じですよね。はい。こんな感じですか？今日はこんな感じです。はい。こんな感じですか？なかなか全部は追えないんでね。そうですよね。はい。マクロシリーズ何やるか知って分かります？マクロシリーズですか？マクロス。ちょっとじゃあ画面を戻しましょう。とりあえず有名なのはマクロス7かな、丸いメガネ、丸いサングラスのお兄さん。そう、昔ね、バンド組んでた時に、はい、マクロス7の、はい、マクロス7話の中にファイアーボンバーって、はい、出てくるんですよ。うん、ファイアーボンバー、うん、なんか必殺技かなんですか。ネッキバサラってボーカルが空いてて、ネッキバサラ、はい、はい、丸いサングラスのお兄ちゃんですね。そう、はいはいはい、昔カバーしてましたね。あ、ほんまに、うん、ファイアーボンバーの曲を。あ、それバンド名かなんかですか。え、その架空のその登場するバンド名とかですか。そう。あ、でもね、はい、マクロスって、うん、まあその音楽もそんなにしっかりしてるんですよね。でしょうね。設定がでしょうね。うん、で、そらそうでしょ。なんだろう、こう、はい、多分今でこそなんか例えばなんだっけ、アニメの中の、はい、こう主人公がリアルにこうなんかあるじゃないですか、はい、なんて言ってんの、こうリアルに、リアルにその、はい、このなんか活動する、はい、うん、まあまあ存在感がなんか本当にいるみたいな気がするみたいな。そう、だからその、はい、例えば話の中に出てくるその例えば、はい、アイドルが実際にもリアルでこう、はい、デビューしたりとか、はいはい、ああ、なんかこの時代結構多かったですね。今ってあるじゃないですか、はい、でもこの時代本当にだからマクロスがなんか走りって感じじゃないですか、はい、うん、なんかそういう意味では
実際にそう、はい、そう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 、リンミメさん、リンミメさん、まあリンミメ、まあ、名前では活動しないんだけど、うん、あの人ですね、あの主題歌を歌っていた、そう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 、飯島真理さん、ちゃんとだからその、はい、なんだろう、アニメを通してちゃんとアーティストもちゃんとプロデュースっていうか、はい、ちゃんとしてたところはね、はい、あ、それはもう、うん、マクロス以降のシリーズで、そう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 、はい、ファイアーボンバーも、うん、はい、あれなんですよ、あのハミングバードっていうなんか3人組のロックバンドのボーカルで、はい、福山よしきさんでしたっけ、はい、っていうのがなんかその歌バサラ、歌バサラ声バサラって言うんですよ、はい、その声を、うん、当ててる、はい、あの声優さんと、はい、で歌の部分を出る、はい、そのちょっと二人いてて、はい、で声バサラ、歌バサラっていう、はい、で歌の部分はその、うん、ハミングバードのその、はい、福山さんたちが、はい、うん、やってたのかな、はい、うん、おー、うん、で結構好きで、はい、そのバンド自体も好きでしたね、うん、でだからそのマクロス、マクロス7、はい、を通してそのバンドはまあ知ったんですけど、うん、はいはい、うんうん、もうやっぱアニメを通してなんかそういうリア、はい、ね、歌い手さんとか興味が出てくるっていうね、うん、はい、その最初だったと、うん、ね、ああなるほどね、うん、マクロス7はねちょっと存じ上げないですけど、一番有名なやつは何でしたっけ、有名っていうか、有名、マクロス7、マクロスプラスとかなんか他にも、マクロスプラスもありました、あれはでもあれですよね、はい、OVA、 あ、 OVA、 うん、映画もありましたっけ、うん、はい、マクロスシリーズはここには載ってないかな、80年代やからな、うん、マクロスプラスもね、なんかあれ出てきますよね、シャロンアップルって、うん、うん、はい、はい、なんか架空のあのバーチャルシンガーかなんか、ね、シンガーが出てきますよね、ほうほうほう、そっちはもうバーチャルなんですか、リンミメージャーと違って、へえ、うん、はい、どっちかってあのトキマスリブみたいな感じ、サチ系の、うん、うん、へえ、うん、というのが出てきます、はい、マクロスもまた新しいのがあるということで、やっぱこうずっと80年代が続いてるんですよね、そうですよね、なんか今度新しく始まるなんかマクロスデルタ、うん、はい、デルタ、うん、デルタっていうんですけど、はい、うーん、調べてる間にコメントありがとうございます、そうですね、はいはいはい、腕の戦艦のお名前を言ってくださってたんですね、うん、あのダイダロスともう一つは、あ、ダイダロスね、うん、はい、お、これだね、右腕が、強襲揚陸艦ダイダロスを敵にぶち込み中から攻撃するダイダロスアタックっていう、そうです、はい、うん、なるほど、うん、おう、ほうほうほう、カンナノブトシ声バサラ、ほうほうほう、カンナノブトシかさんかな、はい、バサラっていうのは役名なんですかね、かな、はい、うん、うん、はいはい、私が見たところに、うん、はいはい、あ、コメントね、はい、いろいろ声バサラって、はい、声バサラ、うん、バサラっていうのは役名ですか、そのだからそのネッキバサラっていう、うん、あのキャラマクロセブンに出てくる、うん、そのキャラクターですよね、キャラクターですね、うん、はい、シャロンアップルは、初音ミクを予知していたとそうやね、なるほど、そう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 、はい、本当にバーチャル、うん、うん、はい、ね、ですよね、うん、はい、出てきました、ほんまにだからあれですよ、はい、あのシャロンアップルのこの、はい、マクロプラスで、うん、あのシャロンアップル の、はい、そのコンサートがあるんですけど、うん、はい、バーチャル存在しないじゃないですか、はいはい、だからああいうあの初音ミク の、うん、あのコンサートで一緒ですよ、はいはい、バーッと投影されて、はいはいはい、ということはなんか現実がアニメに追いついたみたいなね、あ、そういうこと、そういうこと、そういうこと、ね、そういうこと、まあ、うん、アニメというか SF にかな、うん、現実が SF に追いついたみたいなね、うん、はい、すごいですね、はい、じゃあその流れで、で、はい、その流れ、
あ、いや、その流れでじゃあ時松リブさんのこともちょっと聞いてみて。まあ時松リブ、はい、時松リブもだからそういう、はい、だからバーチャルっていうか、うん、あれはまあプログラムなんですけどね、はい、プログラムの塊なんですけど、はい、すごいですね、うん、実体はないコードみたいな、実体はコードみたいな、はい、ね、うん、まあでも初音ミクに言えばシャロンアップルの方が近いかもね、うん、あ、はい、うん、存在的に、うん、存在的に、うん、はい、マクロス7の主役ですってことです、うん、はい、あ、カンナのブトシ、ネッキバサミ、カンナのブトシトシさん、はい、ん、カンナのブトシ、あ、はい、声バサラの方ね、はい、うん、が主役だと、うん、はい、声バサラ、歌バサラという、うんうん、はい、うん、でもあのマクロス7初めてじゃないですか、声と歌と、あ、分かれてるってこと、別の人がやってんの、あ、分かれてるってこと、あ、はあはあ、声優さんと歌い手さんとかっていう、そうそうそう、うん、はあ、そういうことでしたか、だから、マクロスはだってね、リンミンはそのまま、うん、ね、飯島マリさんがね、飯島マリさんね、はい、声優もしながら歌も歌いながらって、うん、はい、はい、あれでデビューされましたからね、リンミンさんね、あ、じゃないや、飯島マリさんね、うん、声でね、また、はい、そうですね、うん、で、そうだ、ほんでマクロセブンはその、はい、ネッキバサラ男性がメインなのかな、うん、まあミレーヌっていう女の子もいたんですよ、はい、出てくる、うん、ミレーヌジーナス、はいはい、うん、これがなんとなんとマクロスの時の、はい、はい、マックスの娘、ああ、なるほど、はいはい、マックスと、はい、ミリアか、はい、の娘ですよね、あれですか、あのゼントラディの女性と結ばれたというあれですね、そうそうそう、ハーフです、ハーフ、あー、うん、あ、それが出てくるんですか、うん、キャラとして、おー、ミレーヌ・ジーナスって女の子ね、それがだからその、マクロセブンの中 その、はい、出てくる、まあ、ファイヤーボンバーってバンドの、うん、まあ、ベーシストがそのミレーヌ、へえ、ギターでボーカルがネッキバサラ、はい、うん、なかなかいいですね、はい、なかなかいいです、ちゃんとロックのシーン、音楽のシーンもしっかりあって、そういう戦闘とかミリタリーのシーンもしっかりあるような感じですかね、そうですね、はい、でやっぱりそのマクロス、あ、そのガンダムの時もそうなんですけど、はい、ちゃんと時代のその、うん、まあ、ガンダムの時はなんかその時代その時代の問題定義みたいなのをこう引き切ってたね、そうみたいですね、で、はい、マクロスは、うん、その時代その時代 あの社会の問題じゃなくて、はい、その音楽シーンのあれをちゃんと抑えてますよね、はい、だから、はい、80年代だったらそのリミーメだからアイドルじゃないですか、80年代アイドル、はいはいはい、でほんでちょっと90年代でロックとかがちょっと強くなってきた時は、うん、ファイアーボンバーとか、はい、何マクロセブンとか、はいはい、で今度ねその流れでいくと今度新作、はい、マクロスデルタってあるんですけど、はい、今度アイドルなんですよ、アイドル完全に、はい、アイドルでもアイドルグループなんです、まさか46人やっぱり、いや46人やっぱり46人ですか、違う違う違う違いますか、うん、でもアイドルグループアイドルグループ、はあ、これ見てたら、はい、うん、リアルにその、マクロスプロデュースのアイドルグループがデビューしたりするわけですか、うん、これだからデビュー、まあ、させるんじゃないですか、そら、ちゃんと、はい、46人も、うん、いやいやいやそんなことないね、はい、コメントありがとうございます、初めてですねと、うんうん、歌に関しては5人組の女性アイドルユニットが登場するって感じ、へえ、うん、はい、で去年かな、なんかオーディションあったはずなんですよ、あはは、うん、うん、おお、そうなんですよ、ね、じゃあ未だに熱い、はい、今でも熱いマクロスですけどね、はい、はい、これが出来上がっ、この今でも続くこのマクロスが生まれたのが1982年だったかな、はい、ということなので、はい、はい、ね、思い出ですか、あ、コメントありがとうございます、んミレーヌ役は桜井智さん、うん、あ、そうですね、レモンエンジェルでも有名と、ね、レモンエンジェルね、は、うん、わからないです、レモンエンジェルという、うん、あの、まあ、アニメがあったんですよ、アニメの声優さん、うん、うん、はいはい、有名ですね、はい、有名ですか、はい、がこのそのミレーヌの、ほう、あの声ミレーヌですわ、はい、で歌は歌でいるんですよ、うん、確か
名前なんでしたっけ、見れるね歌ってたの、シエカ、カジウラちゃう、なんでしたっけ、なんで語ってください、好きな人同士で、はい、でしたっけなんか誰か覚えてませんいや、きっといますよ、見てる方ね、はい、だったような、はい、うん、はいはい、うん、いやその、うん、今でも続くマクロスシリーズが、まあ、立ち上がった時は1982年のことでしたけれども、うん、はい、覚えてますか、その1982年になってますね、テレビ放映が始まったのが82年で、うん、映画版超時空要塞マクロス愛を覚えてますけど84年ですね、公開されたのは、うん、はい、だからこの2年間はとっても熱かったんでしょうね、うん、はい、でもね、小学校の、はい、うん、多分低学年ぐらいかな、うん、それぐらいですか、うん、ぐらいだったと思うんですよ。あ、そうですか、じゃあ結構大人びてましたよね、そのぐらいの年で見るとしたら、うん、もうね、ね、82年ですよね、うん、82年、30年前、30周年、もうちょっと経ってますけどね、36やった、34年前とかですね、高学年か、うん、はい、うん、まあ10歳かそこらぐらいですよね、11歳か、うん、小学校の3、4年ぐらい、うん、3、4年ぐらい、はいはいはい、ですよね、私がガンダムに触れたのはそれぐらいなので、そうですね、はい、まあまあまあ、はい、うん、ちょっとこう大人の憧れのみたいな、でもやっぱガーって惹かれましたか、当時は、え、当時やっぱおーってのめり込みました、おーっとのめり込みました、というか衝撃的でしたよね、小学生に、あ、まあね、まあ、いろんな話の内容が、はいはい、うん、うん、私ね、なんかね、このちょうどこの時期ね、部活してたんですよ、うん、中学生だったんで、でだからアニメ系が、うん、いや中学になった、中学生だったんで、あ、中学生、だからこの時代のロボットアニメを見てないのが多いんですよ、これが残念で残念で、なんかマクロスも多分そうなんですよ、見れてなかった、ちょうどブームの時に、うん、その見れなかったんですよ、はい、という、はい、残念ですが、まあなんか友達が、盛り上がってるのは聞いてたんですけどね、はい、劇場とかもね、みんな親に連れて行ってもらって見てたとか、ね、はい、言ってましたね、まあ、小学生にはちょっと衝撃が、うん、そうですか、うん、刺激がどのあたりがいろんなあたりが、いろんなあたりがでもまあ精神、うん、今見たらちょっとしか見てないんですけど、なんか爽やかな青春物語でちょっと大人びてますよね、感じとしてはね、小学生が見たらね、恋愛ものですもんね基本的に、ね、うん、はい、たくさんいたよね子供たちと、はい、まあ、我々のようなね、はい、子供たちたくさんいたんですよ、視聴者でね、はい、なんか日本で一番子供の人口が多かったんですって、この頃は。そうですね、はい、そういうことで子供向けのやっぱテレビアニメとか特撮作品がたくさん作られてたんですが、うん、はい、その中でもそのアニこれマクロス子供向けだったんだ、いやいや子供向けじゃないんですよ、じゃないないんですよ、だから初めてこう、そうでしょ、ガンダム年齢層上がった頃です ね、 ね、はい、なんせね、今回調べましたら、その作り手さんが当時20歳そこそこの人が多かったという、中心になって作ってた人が、そこがすごいという、はい、そのメカデザインした人とか、うん、まあ、監督さんもあれでしょうけど、はい、監督さんもなんか大学生かなんかじゃなかった、はい、そうですそうです、当時、はい、そうなんですよ、当時だから、そうですよね、はい、なんかスタジオの絵というね、 SF の専門スタジオに出入りをしていた学生さんとか、ね、なので、まあ、マニアっちゃマニアなんですけれども、やっぱり、ね、若い人が多かったです、作り手が、うん、っていうのも特徴で、そこが、今までにないこう斬新な作品ができた要因なのかなみたいな、はい、こと言われてました、ね、だから、ね、なんかアニメイコール子供の、うん、ね、はい、なんかメディアみたいなのが崩れていった、うん、はい、なんか衝撃だったでしょうね、だから特にこのマクロスはね、うん、と思うんです、はい、うん、さてさて、乾さんがなんか今日は、思い出の品を持ってきてくれてるみたいですけど、はい、どうでしょう、はい、はいはい、おう、またね、今日も特集するって言ったら、お宝物を持ってきてくださいました、あ、先週お話ししてもらってたやつですね、これね、はい、
どっから行きましょう。これかな、これかな。いや、こんなんまあ普通にあれですからね、ゲームですからね。はい、あ、ゲーム、マクロスのね、ゲームね、ファミコンのゲーム、はい、ファミコンですか、うん、懐かしい。カセット、カセットかって感じですけどね。カセットですね。ファミコンか、 すっかり忘れてました。ファミコン、スーファミ、スーパーファミコンですね。出しましょう。スーファミってこんな箱に入ってたんですか。でしたっけ。ほら、年代もんですね、うん。あ、結構でも CG はすごくないですか。スーパーファミコンってこんなに再現してたんですか、うん。あ、パッケージだけかな。横スクロールですね。そうですね。実際横スクロールです、ね、パッケージはなんか進んでるじゃないですか。ですよね。はい、スーファミだ、うん。これがその前の、見てください、ナムコマクロス、ナムコマクロス。飽きちゃって皿なんですよ。皿なんですか。うん、あ、飽きちゃって、はい、いいかも使っちゃう。スーパーファミコンマクロススクランブルバルギリー、うん、あ、でもなんかパッケージがかっこいいな。サラでしょ、何も触って。あ、そうなんですか。え、使ってはないの。え、遊んだ、遊んだんでしょ。ことないけど、はい、うん、一回もゲームしてないし。え、してないんですか。じゃあ新古品で売れるんじゃないですか。うん、開けちゃったけど。開けちゃった、あらま、そうなんです。スーファミか、うん、懐かしいね。パッケージがなんかかっこいいですね。これも三木本さんでしょうか。じゃないですかね。うん、パッケージはあの CG バーンって使ってあるんです。これまだ動かせなかった頃でしょうね、この時代ね。いつぐらいでしょう、90年代ぐらい、うん、ね、パッケージこの CG やったら、はい、でも多分動かなかったです。まだこの CG が動かなかった時代ですよ、うん、ゲームの中身は横スクロールですよ、はい。これなんかすごいですよね、ファミコンね。このドットの映画、ドットの映画、ドットで表現するのもまた大変だったんですよ、きっと。あ、この足の長いやつ何でしたっけ。ありましたね。この足の長い、あのダチョウみたいなね、何やったっけ、なんとウォークなんとか、はい、ね、ありましたね。あ、コメントありがとうございます。監督はバルキリーをレゴで作って変形に無理のないようにしたと。ほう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 。ああ、そうですよね、すごい。だからリアルさをこう出すためにね、はい、うん、うん、だからちゃんとこうなんかこう、はい、だから実際そのおもちゃとかでもちゃんとこう、うん、できますからね、はい、変形。おお、うん、なかなかでも変形するのはただ最初ではないでしょうけれども、でも、うん、これがなんかやっぱりイメージとしては最初だった気がします、私の中では。ロボットもので、うん、変形してかっこいいっていうのがね、この後とガンダムのモビルスーツも変形していくようになりますしね、流行りましたよね、全部。はい、え、だってガンダムあって、うん、あれですよね、ゼータガンダムあって、はい、ゼータ、はい、もうダブルゼータで合体しますもんね。合体しますね。はい、あれはちょっと先祖返りかもしれないですよ。そうですね、はい、コンバトラー V とかも合体しますからね。そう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 、はい、でも変形はかっこよかったな、本当に。アニメでパヘーンって、うん、パヘーンって変形するとうひゃーってなりますよね、うんうん。今回調べたらビルバインも変形するし、エルガイムマーク2も変形するんですよ、うん、はい、という、はい、変形も大流行ですね。あ、コメントがリガートとグラージだって。あ、このあれですね、どれ、このあ、このロボットの名前ですか、リガートとグラージ、ほうほうほう、だってね、えですね、どれどれ、なんか乗ってません、ここへ、ここで、はい。セバの映画版のマクロスって違うんですね、本編とだいぶ、うん、これしか乗ってないんですよ、はい、ないね。まだあります。映画版ってね、はい、女セントラーディ軍が男と女に分かれてたりしません？あ、なんか違う設定違うんだと思って。ん？なんか。あ、映画版。そうです。違う。だいぶ変わってるんですか、ね。なんかそうなんですよ。はい。ほんで、あれですよね。なんかテレビシリーズの方は、はい、リン・ミンメイは最初アイドルじゃないじゃないですか。なんか中華料理屋の娘かなんかですか。その娘で、ほんで、なんか、ほんまにそうなんですか。あ、ちょっとずっと娘っていうか、見た目の感じが中華料理屋のなんか看板娘。おばさんとかかなんかね。うん。
娘ではないでしょ。あ、娘じゃない、うん、ああ、じゃあで、はい、あれマクロスの戦艦の中でなんかミスマクロスかなんかそのコンテストがあって、はい、それでグランプリになっとって、はい、でアイドルになったんです、ね、あへで愛を覚えていますはもう最初からあれ確かアイドルですよね、はい、おうんうん、はい、じゃあその辺の違いがあるんですね、うん、あ僕映画版も見たいと思ってるんですけどね、うん、なんとかだから、はい、いや私の予想でそのテレビシリーズのアイドルになったリン・ミンメイが主演の映画がマクロスの愛を覚えていますかじゃないかなと、はい、主演映画なるほどね、なるほどね。でもその割には最後のあれですよね、何でしょう、ね、主人公は違う人と結ばれちゃいますけどね。ああ、早瀬美里と ね、 ね、うん、はい、そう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 、ヒレンですかね、ヒレンの物語でしょうか、うんうんうん、はい、そうそうそう、ね、でも そこがメインじゃないですからね。まあまあまあ、いやでも恋愛は結構メインですよね、うん、お話のね、うん、はい、いやでもあったあった、若者が求めるもの全てがあったマクロスって書いてます。なるほど、うん、確かにね、メカがあり、うん、SF がありあれでしょ。マクロスっていうのは、ね、なんかその恋愛っていうよりはどっちかで人類愛みたいなとこがあるんじゃないですか、うん、ああ。なぜか言ったらその、はい、民族であったりとかそういう文化とか超えて、うん、はい、ああそっか、そういう最後は融和ですね、とこに多分行き着くんじゃないかなとは思うんですけどね。はいはい、うんうん、あれがね、うん、最後だからあれでしたっけ、敵と仲良くなるんでしたっけ。そうそうそう、ゼントラーリーと仲良く、仲良くというか、うん、相互理解みたいなに行くんでしたっけ、うん、あ、すごいですね、そうですね、すごいですね、そういうお話の展開もね、うん、はい、殺し合うだけじゃないっていうところ、うん、ちょっとガンダムと違う感じがしていい な、 なんかあれは仕方ないとか言ってなんだろう、あれじゃないですか、映画版の話かな、映画その三角関係の話かな、一条光が早瀬美佐の方に行った話、うん、ああですか、違う、そうです、ね、ですよね、違う、結構本間の三角関係ですよね、私そこだけ覚えてるんですよ、そうそう、三角関係もう、ね、マクロスに三角関係はつきものですから、ね、そうなんですねあガンダムね、父と子の葛藤がつきものと同じぐらい、うん、そうそうそう、はい、うん、なるほどね、うん、基本が基本中の基本ですね、うん、はい、面白いですね、そうやってみるとね、うん、でもね、はい、音楽歌でね、うん、戦争を やめさせられるっていうその設定がすごいですよ、うん、そうですよね、うん、特にあの時代ですごいですよね、うん、今と違って、うん、まだ80年代なんでまだソビエトがまだあって、うんね、本当に世界大戦が起きるかもしれないみたいな時代でしたからね、うん、ミリタリーが結構、これは私の持論ですけど、やっぱ今よりももっとミリタリーがリアルだったというかね、はい、なんかなんか、はい、あ、コメントですか、民命は安心して俺がもらう、はい、やっぱり民命派がいるねんなそりゃそうでしょ、はい、でそりゃそうでしょ、どっちですか、民命派か、そう、結構あったんですよ、民命派と早瀬美佐派って、うん、はい、そうですか、どっち派ですかいや普通考えたら民命さんの方が、いや私あまり知らないんですけど、はい、早瀬さんはどちらかというと何でしょう、お堅い感じの人でしょ、お堅いし、なんか年上の女性だよ、はいはいはい、ね、うん、はい、昔だったらちょっと地味めな感じで、あまりね、うん、それはアイドルの方がチヤホヤされてそうで、そうそうそう、行くんですけども、意外とリンでもわがままなんですよ、あ、そうなんですかいいじゃないですか、わがままに生きる女性ね、男に度量があれば、まあまあ、みたいな、うん、うんうん、ね、そうなんですよ、まあ、典型的にアイドルっていうか、ほう、そんな感じですね、キャラクターですよね、ほう、うん、あ、コメントが、あ、ゼントラーディとメルトランディですねと、それです、それです、そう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 、ね、男と女、ね、ほう、分かれてたんです、ね、男しかいないみたいな、女性しかいない、うん、住み分けてるんですかね、で喧嘩ばっかりしてるみたいな、うん、民族だったんですか、ほう、それも最後じゃ仲良くなるんですかね、地球人を見て、うん、地球人に習って愛し合うようになったとか、うん、うん、おう、やっぱそういう展開なんですね、愛し合うっていうか、だから、うん、どうなんだろうね、最終的にでも、うん、みんな一緒に住んでるよね、地球人も、ほうほうほう、うん、そういう風にいくんですね、うん、でもね、テレビの方って、うん、あれ戦いが終わって、はい、
みんなに、ね、地球を降りて、うん、地球に戻ってきて、はい、でみんなに生活しだすんですけど、うん、でも結局やっぱこう価値観の違いであったりとか考え方違いで、はいはい、やっぱ紛争っていうかあれが起きちゃうんですよね、うん、はいはい、トラブルが、うんうん、まあそれはね我々でもあの、うん、お隣さんと揉めることもありますからねこの世界でもやっぱそういうこと起きるじゃないですか。そう、はい、そうなんですよね、うん、やっぱりそういうそれが現実なんかなっていう、うん、まあ、うん、ガンダムよりマシですよガンダムはあのテーマが人は分かり合えないっていうテーマらしいですからね。あ、そうなんですか。最初はそういう人、そう言ってる人がいてちょっとうん、受けましたけど私、うん、確かにそういう部分はあるなと思いますけど、ね、うん、分かり合いたいんだけど分かり合えないみたいな、うん、ガンダムね、うん、はい、まあ、分かり合えなくて当たり前なんですけどね本当はね、人間なんていうの、うん、でもだけど分かり合いたいし分かり合えるんじゃないかっていう希望を、うん、持ちたいなっていうところですよね、うん、分かり合おうと努力することが大事、うん、大事ですね、はい、うんうん、はい、うん、いいセリフが出ましたね、うん、もう一本ちょっと見せてください。これいいセリフがいいまとめになってきたなと思って、これあのほら選手これあれですよね。そうそう、マクロス2のやつなんです。選手のお話が出てたんですね。これ私が、はい、あのイギリス行った時に、はい、向こうの HMV で買ってきた、はい、向こうのだから吹き替えの、ま、うん、あのあれですよ、アニメですよ、マクロス2です、うんうん、これでもあのこれキャラクターが違う気がするんです。そんなことないですか。誰ですかこれ。ヒカルとミミミですか。これね、書いてる人違うのかな。外国よ。これマクロス2なんでリミミとか出てこないですよ。あ、違うんですか。まだ全然違う。違うどっちかったら、はい、うん、うん、どうぞどうぞ、はい、別要はなんかこうアナザーストーリー的な。あ、はいはい、うん、マクロスっていうのは、あ、じゃあ違うんですね。なんか随分顔が違うなと思って、うんうん、でもこの絵のタッチからすると三木本さんですよね、うんうん、はい、15歳以上になってますよ、うん、奇跡ニューウェーブジャパニーズアニメーションって書いてます。すごいですよね。ね、すごいですね。これがイギリスで売られてたやつね。90年代ぐらいに、そうですね、95年ぐらい、ね、95年ぐらいにユニーさんがイギリスでこれを見ようと思ってゲットしたら、うん、そう買ってきたんですけど、はい、日本とイギリスとその映像の方式が違って見れない、未だに見れないそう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 、はい、うん、というね。俺が当時、はいはい、これまだユーロになる前なのか、はい、ポンドだもんね、うん、6.49、 あ、ポンド、ね、6、うん、そうですね、ほぼ7ポンドなんですよね、うん、1つ、はい、うんうん、ということは、はい、日本円にすると、うん、まあ今のレートでしか分かんないか、はい、ですよね。そのようにコメント、ゼントラーディと別に設定があった観察軍がメルトランディになったと。ほうほうほう、うんうん、まあそれはあれですね、映画版での進化のことかな、はい、うんうん、ちょっとただいま計算中、はいはい、というわけでイニーさんにこう、うん、はい、マクロスの話で揉んでもらってますが、はい、もうすごいですよ、結構人が集まってきてますよ、はい、そうですか、はい、私がね、あのなかなかマクロスの話ができないんで、はい、今日は、はい、ちょっとまず最初にね、うん、知ってる方が出てきはりましたよ。マクロス2だ、大張さんが書いていたやつだってことですか。大張さん、うん、なるほど。さっきなんてこのこんなゲームは私あれですけど知らない、しないんですけど、スーファミと、はい、ファミコンのマクロスとかね、はい、こんなお宝持ってきてくださいました、はい、ですよねもうまあいいや。いや1ポンドいくらぐらいかなと思って1万、うん、だいたい今ポンド使ってないですよね。あ、そうですよね。ユーロ、え、使えんのは使えるんじゃない。どうなってるんですかね、ユーロ、159円、うん、1ポンド159円、今、はい、現在だけどね、うん、当時何本ぐらい、200円ぐらいだったのかな、円高だったんじゃないですか。あったような気がするんやけどね。でも200円だと、うん、だいたい6ポンドなんで、はい、1200円ほど、うん、
お、お買い得じゃないですかね。お買い得です。お買い得ですよね。お買いですね。不思議ですね。これ不思議ですよね。そうですね。ね。あ、だからあの当時はあの輸入版とかがあったんですね。逆輸入版みたいなのが。うん、不思議ですよね。お得なのを仕入れてきて日本で。ちゃんと吹き替えられてるんだろうね。見れてないから分かんないんですよね。例えばあのマクロスのアメリカ版、アメリカ版を、うん、誰でしたっけ、飯島、うん、あれ、まあ、飯島さん、うん、飯島さんって今アメリカにいてはるんですって。あ、飯島麻里さんよ、ね、そうそうそう。だから向こうのその音楽プロデューサー、はい、ディレクターと結婚されて、うん、向こうロスの方に、うん、ロスでしたっけ、はい、うん、あ、うん、そうそう、あ、そうなんですね、うん、はい、子供双子、双子、子供2人ですよね、確かね、はあ、はあ、双子で、うん、双子、双子やったんね、確か。おう、ほう、うん、そうですね、子さんいると思う。ほうほうほう。じゃあもう向こうで幸せにということですね、うん、はい、なんかあの、うん、マクロスのアメリカ版が出た時に自分であの英語の吹き替えをしたって聞きました、うん、あ、そうなん、うん、なのであの珍しいパターンですよ。日本の声優さん、声優さんはその、その両方するのね、両方できたという、すごいね、はい、そういう、はい、お話を聞きました。そうそうそう。でもね、うん、飯島さんの CD、はい、まあ、ずっともうそれこそ家に、はい、なんか数十枚あるんですよ。おお、そんなに。あ、お好きだったんですか。いや、結構あのずっと、はい、CD 買ってたんで、はい、買ってたんですけど、うん、まあ、なんでか普段聞くことはないんですよ、はい、でもなんかこう、まあ、やっぱりこう最近の曲とかこう流行っていうか、はい、上線の曲とか聞いてるときに、うん、たまにふっと聞くと、はい、なんだろう、いいなと思うんですよ、うん、普段聞かないんですけど、普段聞かないんですけど、うん、はい、飯島麻里さんはシンガーソングライターなので、うん、ご自分で、そうそうそう、なんかこう、うん、時代とかを関係なく、うん、なんか聴けるんですよね、はいはい、あ、もうじゃあスタイルが出来上がってるみたいな、うん、飯島さんの、うん、ほう、ね、うん、でたまに聴くんですよね、ほう、うん、結構好きでしたね。あれがすごい好きだったんですよね、1グラムの幸せ、うん、っていう曲ですか、うんうん、ですよね、はい、うん、1グラムの幸福か、はい、この番組的に、はい、飯島麻里さんといいますとマクロスが有名ですが、他にもね、何でしたっけ、スプーンおばさんとか、ね、そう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 、可愛らしいアニソンとかもね、初期の頃歌ってはりました。またこれがいいんですよ、歌声がね、可愛い。歌声がいいね。曲もね、可愛くて。それからマクロスを聴くことにして、結構ね、当時の一流アーティストの仲間入りでね。そうですね。かっこよかったですね。そうですね。1グラムの幸福ですよね。1グラムの幸福という曲が好きなんですか？そうですね。好きでしたね。はい、はい、はい。またいいタイトルですね。いいタイトルですよ。いいタイトルですね。いいタイトルですよ。はい。俺、飯島麻里さん、なんかアルバム、でなんか坂本龍教授がなんかプロデュースしてましたよね。はい、はい、はい、聞いたことあります。はい、ね、結構飯島さんがガッツがあるので、はい、そうそう、なんかそういうことになね、実現したっていう話。そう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 、ね、そうなんですよ、話は、うん、結構あれですよ。はい、なんか要は歌番組にね、当時の歌番組にこうピアノ弾きながら歌ってるのを覚えてますよ。天使の天使の、はい、何やってっけ、なんかありましたね、はいはい、エンディング、映画のエンディングやったっけ、映画の、そうそうそう、はい、まあ、はい、覚えて、天使の絵の具、はい、ね、うん、はい、いいですね、うん、声がいいわ声がいいわ癒されますよね。癒されます、うん、結構、あ、80年代の、はい、癒されますね、私ね、はい。あとね、はい、なんだっけな、好きな曲であったんだ、出てこない、ガラスのダーリンやったかな、はい、これも結構
この曲もハマりましたね。ほう、エイジアマリさんね、うん、はい、多分いた時はリンミンメイのイメージが強くて、それがあのプレッシャーだったっていう時期もあったそうですが、それを乗り越えてね、このガラスのダーリンっていう、はい、この曲、ガラスのダーリン、はい、これも好きでしたね、うん、うん、でもこの曲ね結構何回もね、あの、はい、アレンジ、うん、あ、し直してっていうか、アレンジがアレンジ違いのやつが結構アルバムに収録されてるんですよね、はい、うん、はい、うん、うん、ガラスのダーリン、はい、スプーンおばさんもいい曲と、はい、うん、コメントありがとうございますね、うん、はい、リンゴの森の子猫たちに、うん、あともう一つぐらいあったような気がするけど、何やったかな、うん、メモルだ、とんがり帽子のメモルもそうじゃなかったかな、うん、ね、うん、確か、うん、違うかな、あれ違うか、ごめんなさい、違うかもしれない、はい、そうそうそう、この瞳はエンジェルって曲も結構好きです、はい、瞳はエンジェル、はい、うん、うん、まあ、我々にとってはあの80年代のね、うん、楽曲とアニメと楽曲がなんかこう懐かしくてしょうがないんですよ、ね、やっぱこうやって振り返るとこうなんかいろいろね、うん、よかったなっていろんなこと思い出してね、うん、はい、今度誰かアーティストにカバーしてもらおう、おう、おう、ああね、乾さんの、はい、お知り合いの、うん、はい、あの方がいいんじゃないですか、ね、あの方、あの方、合いそうですよね、合いそうですよね、昭和歌謡のね、ね、80年代のね、はい、なんかね、そういうこと愛を覚えていますから、こう歌ってもらうといいかもしれないね、はい、いい、いいさんですね、うん、うん、ね、こんなところですかね、はい、ありがとうございます、はい、じゃあ、うん、最後もう一つだ、はい、今日は80年代リアルロボットということで、はい、夢中になった好きな作品ってマクロス以外、ガンダムマクロス以外、マクロス以外、はい、80年代こんな感じ、そうでね、はい、なんかそれが一つだけ聞いてみたい、夢中になったといえば、まあ、ガンダムももちろんですけどね、はい、なんかあります、これはこれはおすす、これは好きだったってやつ、あれなんだっけな、ロボットアニメですよね、うん、ロボットアニメで、はい、まあ、ちょっとあのメジャーじゃないところのお話も聞けたらなと思います、まあ、メガゾーンでもいいんですけどね、はい、いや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 、あります、なんかあの、うん、オーガスも良かったですけどね、オーガス、あ、ほんまですか、オーガス全然知らないんですよ、超時空シリーズ、超時空シリーズ、おう、なんか繋がってるんですか、マクロス、オーガス、うん、でサザンクロス、サザンクロス、はい、うん、この辺全然僕分からないです、かなり繋がってないの、え、全然し、え、超時空って言うんですか、超時空シリーズですけど、はい、話は全然また全く別の話じゃない、これだ、はい、うん、ね、うん、スタッフが一緒ってことかな、なんかキャラクターも似てますもんね、うん、同じか、うん、同じ三木本さん、オーガスはあれでしょ、はい、三木本晴彦さんね、キャラクターがもう完全に、うんうん、はい、おなじみの、うん、はい、サザンクロスもそうかな、うん、ね、あ、ちょっと違うわ、はい、ロボットアニメ、そういうなんか忍者のやつあったよね、忍者何だっけ、名前が出てこない、それがお好きでしたか、忍者ありますよ、ここ忍者のやつなんだっけ、これでしょ、どれ、そうそうそう、忍者戦士飛びかけどうなんですか、どうなんですか、いや、はい、どうなんて、まあ忍者なんですけど、ね、今日ここまで掘れなかったんで、ちょっと細かいところ少し、ね、話して帰ってください、掘るのね、私もね、はいはい、いや、ちょっとハマったっていうか、うん、気になってて、あ、気になって全然再放送がないんですよね、はい、この作品に関して、うん、うん、スタジオピエロさんの80年代の、そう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 、はい、ロボット作品でね、なんか再放送ってしました、聖獣士ビスマルクと、うん、忍者戦士トリカゲット、ピエロ、スタジオピエロさんのこの時代のロボット作品です、うん、はい、そうなんですよ、見たいのが飛びかけ、いや、今再放送で見たいのは、はい、飛び、あったら見たいのが飛びかけと、はい、で、全然ロボットアニメと関係ないんですけど、はい、いいですよ、さすがの猿飛び、あ、そうなんですか
ほう、忍者、忍者つながり、忍者つながり、ほう、猿飛びね、ほうほうほう、あれも見たいですね、うん、あのジリオン、赤い鋼弾ジリオン、ね、ジリオンありましたね、うん、はい、あれはロボット出てこないので多分含まれない、ロボットは出てこないですね、銃、赤い銃弾のね、でも系統的には近いですよ ね、うん、ね、出演者もあのこの時代ですね、ちょうどね、そうそうそう、はいはいはい、どんなんでしたっけジリオンって、ジリオンってなんかこんな戦士の銃、なんか戦士の銃、うん、戦士の銃じゃない、戦士の銃はあるやん、まあ、ね、39です、39だ、はい、なんだっけ、なんかでも銃、赤い銃弾なので銃がモチーフですよ ね、銃が変形してロボットになるとかじゃないですよね、じゃない、ないですね、うん、はい、モスピーダーとか覚えてません、あ、モスピーダー覚えてるけどあんまり見てなかったな、見てなかったですか、そうっすか、バイファムとかは見てたかな、あ、バイファムね、バイファムかわい、よかったですね、うん、はい、メカもリアルだし、うん、この時代にしてはなんか、うん、子供がいっぱい出てきてちょっとテイストがまた違うしね、そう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 、でも、うん、これもまたリアルなんですよね、うん、めちゃくちゃリアルです、ね、なんかあれですよね、この当時のアニメってなんか子供たちが必死になんかこう時代を生き抜いていくっていう、うんうんうん、はい、なんかこう内容が多いですよね、うんうんうん、あ、バイファンはね、まあ、バイファンだけでもそう、バイファンもそうなんですけど、はい、結局だってガンダムかって、あ、ガンダムもそうですよね、今考えたら少年とかじゃないですか、あの、あ、そうですね、ミュータイプも、はい、そうです ね、はい、大人たちもいるけど、うん、まあ、はいはい、ね、子供たちが主人公みたいなね、そうそうそう、子供たちが、はい、なんかこう時代に対してこう葛藤して、ね、なんか、はい、って感じじゃないですか、うん、特にアムラなんかそうですけど、そうですね、はい、うん、なんかある意味視聴者の、視聴者が子供だっていうのは意識してたんでしょうね、我々が子供だったわけですから、ね、ちょっとそのちょっと上のお兄ちゃんぐらいの主人公でね、そうそうそう、アムロにしても我々にしてみたら、あれはちょっと年上のお兄さんみたいなね、だからこうなんか自己投影じゃないですけど、うん、なんか感情移入しやすかったでしょうね、うん、ね、うん、だってあのマクロスもね、一度光るとかって確か10代じゃなかったっけ、ん、10代じゃなかったっけ、誰、まあまあ、あの一条光るとか、あ、ちょっと、うん、ガンダムと比べると大人っぽく見えますけどね、どうだったんでしょうね、うんうん、だってリーミメンは完全に10代でしょ、でしょうね、はい、うんうん、ね、ハマン様でさえ20歳ですからね、うん、はいはいはい、ね、でも大人っぽく見えましたね、結構、そうそうそう、年寄りは自分たちが子供だったんで、まあそうですね、自分たちが一番小さいんで、まあ そうでうん、そう思うんですけど、今考えたら、うん、若かった、すごいその、ね、あれじゃないですか、そのはい、ね、この、うん、そういう難しい、はい、いろいろこう悩む、はい、ね、うん、持ってる世代じゃないですか、いろんな、うん、だそれをうまいことアニメで表現してたんかなっていう、うんうん、持ってるというのは、うん、ね、持っているというのはいろいろ葛藤とか、ね、そういうそうですね、そういう、ね、あ、はいはいはい、悩みとか10代ならではのね、うん、それをこうちゃんとこう、うん、なんでしょう、まあ、見ることによってこう、ね、うん、感情にいろいろ学んだりカタルシスを得たりとかね、うんうんうん、うまいことをちゃんと考えて作られてますよね、はい、はい、コメントがありがとうございます、はいはい、先ほどの、はい、地上波じゃ飛びかけとかの、はいはい、ことですが、おそらく地上波じゃないんじゃない、うん、BS や CS ならあると思うが、うん、まあまあそうですよね、うんうんうん、ガリアンを忘れるなって言われてます、でもガリアン派の方が視聴者さんにいらっしゃるんです、あ、本当に知ってたらお話ししてあげてください、知らないですか、私もちょっとガリアン、ガリアン、これです、赤いはい、これです、高機械ガリアン、はい、うわ、これ知らない、これ知らないよ、1984年、へえ、 でもサンライズ作品ですね、サンライズなんだ、メカはなかなかかっこいいんですけどね、84年っていうとでも結構そんなに古くないんですね、はい、ガリアン、よかったらぜひガリアンのこと語ってくださいな、はい、ね、うん、こういう、そうですね、でもなんだかんだ言うとこの80、うん、はい、はいはい、ありがとうございます、はい、メガゾーンの話はまた次回で、はい、はい、また次回ではい、はい、ありがとうございます、ありがとうございました、お時間ですね、そうですね、はい、私はそろそろ、はいはい、いろいろありがとうございます、いえいえ、はい、じゃあ、はい、さてさて来週は、はい、
来週は魔法少女の話なんですか。はい、わかりました。どうですか魔法少女。何がいいですか。クリーミーマミー、はい、マジカルエミ、マリカ、はい、そうです。マステルユーミー見てはったんですよね。クリーミーマミーね、ちょっとその辺の話をお願いします。いいですか。私ね、全然語れないんですよ。全然語れない。ピエロさんのね、先ほどのピエロさんの魔法少女シリーズ、はい、はい、伺えればと思います、はい、じゃあまた来週来てくれるかな。はい、オッケーです。いいと思う。はい、ということで、はい、ではまた来週って、はい、私だけね。はい、ありがとうございました。はい、というわけで、ことごといにゅうさんこと、はい、ことごといにゅうくんこと、はい、何でしたっけ、サーマリ、サナリ、サナリ、イヌイザサナリでしたっけ、サナリ、はい、イヌイザサナリでございました。はい。ありがとうございます。ああ、拍手が、拍手来ました。やっぱイヌイさん、イヌイさんファンが確実に揃ってね、育ってますね。はい、はい、コメント、ガリアンソードで有名と。はい、ありがとうございます。ガリアンか、はい。まあこれ、これでもリアル、まさに今日のテーマですからね。わかりました。少しでもちょっと拾えればなと思いますが、はい。というわけで、今日は80年代のリアルロボットでございますが、どうもね、80年代ガンダムで1979年のガンダムがあって、でまさにこの83年4年5年ぐらいが黄金期で、この時に集中していっぱい作品、名作が生まれてるんですよね。考えてみたらすごいことですが、はい、ちょっと乾さん送りますので少しお待ちください。はい、よいしょ。はっ、こんなもんかな。はい、こんな感じかな。はい、では、新しい、第2部のゲストをご紹介したいと思います。はい、先週に引き続きまして神湯くんです。じゃあ神湯、はい、今日調子はどうだろう。調子はすっかりいいと、すっかりいいんだそうです。はい、先週ね、選手もたくさん来ていただきまして、はい、最後の最後に、はい、ね、ずっと活躍してくれてたんですよね。ゼータガンダムになってね、はい、神湯君、はい、最後の最後に闇落ちをしまして、この人ね、びっくりしましたね、視聴者皆さん。はい、あれは白っ子の怨念なんですかね。はい、だったそうですね。ね、はい、髪もなんかよく覚えてないそうですが、突然画面が真っ暗になりまして、はい、ね、怖いもんでございます。白っ子の怨念だったということらしいんですが、はい、ね、先週ちょっとネガティブなことばっかり言いすぎなんですよ、お前な、うん、ね、こんなんだから地球だって滅んじゃうんだとかね、はい、それネガティブなことばっかり言ってるからね、闇落ちするんだよということで、はい、今日はどうですか調子は。はい、もう大丈夫と、うん、もう俺はもう生まれ変わったからってことで、はい、だそうで、はい、大丈夫だそうです。はい、今日は神湯は健全な、はい、生まれ変わって健全な神湯なんだそうで、はい、期待したいと思いますがね。はい、先週は、皆さんのおかげで、はい、先週は機動戦士ガンダム特集でしたけど、皆さんのおかげで、大変盛り上がりました。はい、盛り上げていただきまして感謝、感謝でございます。はい、当番組でも記録的な、はい、視聴者の方に来ていただきまして、はい、楽しい放送となりました。はい、なんですよね。はい、なので先週のね、はい、最後のアムロパートが、はい、最後のね、二次会のねアムロパートが、白っ子の怨念によって闇の中に落ちちゃいましたんでね、はい、残念でしたけれども申し訳なかったです。はい、ちょっとニコ生の方が、はい、重かったみたいで、なんかトラブルがあったみたいでね、はい、今日はちょっとその分を取り返したいなと思ってるんですが、はい、先週も本当にガンダム特集で、はい、特にね、私が昭和のガンダムの話しかできなかったもので、ちょっとそういうのがあったのでね、もうガンダム特集ということで、すごい若いファンの方もたくさん多分先週来ていただいてたというのを感じてたので、はい、ちょっと二次会の方は平成中心になっちゃいまして、平成ガンダムのねお話で私ができないんですけどね、ここで視聴者さんの、こっちかな、逆だ、視聴者さんのコメントでね、たくさん平成ガンダムの話題で盛り上がっていただいたので、これはこれで良かったんですけれども、はい、
まあ、そうなってくれて本当良かったと思うんですけどね。でもあのいつもこの番組を見てくださって、ね、応援してくださっているディープ昭和の皆さんにはちょっと申し訳なかったなというのも多少ありまして、はい、多少というかまあ結構ありましてね、はい、まあ、なかなか全部をカバーできませんので、その分まあ今日は、はい、ちょっとまったりと先週と違ってね、ディープ昭和じゃなくて、80年代ですね、はい、ディープ昭和80年代、なんて考えてたのかな、キャッチフレーズが、80年代、なんだったかな、はい、のまあ、まったりと、はい、本当にこの時代ですね、私が青春を過ごしました。私と同年代、私1970年生まれですが、はい、ちょうど思春期多感な頃にこの80年代リアルロボットを見ていた世代の方ね、はい、一緒に、懐かしみようなお話ができればなきょと思っております。ちょっと申し訳ないですが今日は80年代リアルロボットにがっつり、はい、絞ってやりたいかなと思っております。はい、とは言いながらですね、ちょっと私も80年代リアルロボットあまりにも深くて全部がまた同じこと言ってますけど全部が惚れなかったものですから、はい、結局この続きをまたやることになりました。やろうと思っております。とりあえず告知をしてたましたのでね、来月は、はい、魔法少女をやりますけれども、はい、それが終わりましたらちょっともう一回、ね、ロボットアニメを、はい、やりたいと思っております。はい、ちょっと掘りきれなかった部分をね、はい、スパロボも含めてスパロボガンダムね、とてもじゃないけど語りきれなかったよっていう人がたくさんいらっしゃったと思いますんでね、はい、まあ、それも考えておりますが、今日はそういうわけで80年代の雰囲気にしっかつり、はい、浸っていただきたいなと思います。はい、昭和知らない、80年代を知らない平成の世代のあなたにも、はい、きっと楽しい放送になると思いますので、ぜひお付き合いください。また同年代の方、ぜひ応援お願いいたします。はい、はい、心配いらんと、ガンダムと月は見るからと、うん、まあガンダムはね、はい、あれですけれども、そうだな、先週どころ一晩ガンダムでやったにもかかわらず全然落ち着かなかったというね、すごい、それぐらいすごい濃い内容ですが、というわけで先週お話しできなかった分は今日やりますんで、多分今日半分ぐらいガンダムになっちゃうと思います。はい、ゼータですね、ゼータ、ダブルゼータ、逆者あたりなんですけれども、まあそれは言ってみたら80年代リアルロボットシリーズの、はい、一部でもありますので、はい、まあ、それは無理はないかなというんで、それも含めて80年代でございます。はい、コメントがいろいろありがとうございます。スパラボいいのならいくらでも話題が尽きないのでお付き合いしますよと。はい、そうですね、スパラボは、はい、また次回ということで、はい、お願いします。はい、と言いながらでもこの80年代のリアルロボットもいわゆるスーパーロボット対戦には参加してるんですよね、確か。はい、今回例えばボトムズ、はい、ダンバイン、エルガイム、はい、マクロスとかどうなんでしょう。はい、スパロボっていうね、ゲームシリーズありますけど、あちらにも参加してるんでしょうか。はい、リアルロボットっていう区別をしてますけれども、はい、これとゲームのスパラボとはまた別なお話のようですので、はい、含まれてたり含まれてなかったりするんでしょうね。なんかその辺の情報もよかったらよろしくお願いします。さてさて、コメントいろいろとありがとうございます。はい、イデオンはリアルロボットに含まれますかと。はい、もちろんでございます。はい、はい、お話もしたいと思っております。イデオンはね、はい、バリバリこの流れですね。はい、次に説明します、してますよと、うん、入ってるってことですか、その、何でしたっけ、スパロボに。はい、最低野郎は男臭いのとリアルに近いのが良いという、この最低野郎っていうのはちょっとコメントがビビりましたけど、あれですね、ボトムズですね、おそらくですか。はい、そうなんです、ボトムズってね、確かそういう意味ですよね、本来はね。はい、AT 乗りイコールボトムズ、最低野郎みたいなね、かな。はい、タララタララ、むせるってやつですね。はい、そういや横山鉄人は、横山ミステルさん、鉄人、漫画界の鉄人ですねと呼ばれている、はい、方はリミットちゃんではなくコメットさんですよと。おお、そうですか。なんか先週言い間違えておりましたかね。
はい。ね、はい。リミットちゃんは確か、あ、違うわ。また原作じゃちゃうんですよね。はい。コメットさん。はい。なので、はい、この番組今回、オールドスクールアニメでは、はい、神と称えたいというふうにね、最初に言いました。はい。スーパーロボットの元祖、中の元祖、源流となりました。鉄人28号。そして、次週3月から始まります魔法少女、はい、の元祖コメットさん、じゃゴメットさんとサリーちゃんっていうね、この2つを見ました。はい、漫画界の鉄人横山光輝先生、はい、今回のオールドスクールで、神ですので、はい、来週またそのお話をしたいと思います。はい、コメットさんですね。はい、リミットちゃんは東映オリジナルと、あ、そうでしたか、ありがとうございます。リミットちゃんね、まだ詳しくこれ、まだ見れてないんですけどもね、はい、なかなか衝撃の展開で、はい、ぶち抜けましたけどもね、はい、なんか知らない間にお母さんにサイボーグに改造されていたんでしたっけ、違いますね、はい、なんかいろんな、なんか設定があるんでしょうね、きっとね、はい、はい、という感じですね。はい、だけ今日のラインナップですが、よいしょ、こういう感じですね。はい、でマクロスはちょっと今日は、はい、もうお送りできたかと思いますので、やっぱこれかなと、はい、書いてきました。先週書けなかったゼータガンダムと仲間たちと、仲間たちというか敵たちかな、はい、みたいな、はい、ゼータガンダムと愉快な仲間たちの、はい、お話もしたいと思います。はい、これはなので80年代リアルロボットの流れの中で、はい、先週なんかいろいろとフリートークでお話盛り上がったんでね、それ以外のところで、まあ、モビルスーツだったりとか、はい、あと劇場版のね、はい、こととかね、はい、テレビ版と劇場版のね、違いとかね、はい、まあ、そんなことも含めながら、はい、ゼータ、はい、やっぱかっこいい、個人的に一番ガンダムの中では、まあ、好きなので、はい、そうです、そう言い切ってますね。はい、なので本当にいろいろ思い入れがあるんですけれどもね。はい。なんか、モビルスーツはどれをとってもかっこいいというね。はい。で、ダブルゼータもちょっとお話できそうです。はい。見れそうです。できそうです。はい。ハマーン様ね。ハマーン様。はい。先週なんか、ハマーン様人気で、ハマーン人気ですごかったですね。お話が。はい。というわけで、その続きもと思っておりますが、私、個人的にはでも、今回プル2の、あ、プルのお話を見たんですけど、なかなかプルもいいじゃないですかと思うんですけども、はいね、いじらしくて、はい、なんですけど、プル派はいないんでしょうかみたいな、はい、はい、コメントありがとうございます。飛行機の事故でサイボーグにリミットちゃん、そうですか、はい、ありがとうございます。来週が一番不安なんですけどね、大丈夫でしょうか、魔法少女特集なんてことをやるもんですからね、私がその全然ほぼ知らないというね。無謀な賭けなんですよ。なので視聴者さんの応援、はい、視聴者さんの応援は、はい、頼りでございます。一応まあいつも通り調べてはくるんですけどもね、盛り上がるかどうかは、はい、多分リアルタイムで見ていたね、はい、やっぱり女の子だったんでしょうね、当時は特に昭和でしたら、はい、そういう視聴者さんのコメントにかかっておりますので、こういうマー情報をぜひ、はい、お願いしたいと思います。はいね、やっぱこう今回もなるべくロボットを、はい、調べるだけじゃなくてちゃんと見ようと思ってね、作品を見たらやっぱ全然感想が違ってきますからねと思って、なるべく頑張って見るようにしたんですが、はい、今週にはようやくダブルゼータとゼータを、はい、で逆シャーマネという感じなので、はい、実は80年代まで届いてなかったというね、はい、コメントありがとうございます。逆襲のシャアなれば、逆襲のシャアね、よいしょ、これね、はい、逆襲のシャアなければ、シャアがですか、逆襲のシャアがなければダブルゼータで味方引き連れて現れるつもりだったらしいとウィキで見ましたと、ほうほうほう、シャアがダブルゼータで味方を引き連れて現れる、ほうほうほう、まあ、なんか違うストーリーが、はい、展開も予定されていたということですかね、うん、
あれですね、ダブルゼータに登場する、あ、そうそう、ダブルゼータに登場予定だったんですね、はい、シャアも。結局ダブルゼータは出てこなかったんですけどね、実際は出てこないかったんですけど、最初でうちは、はい、アムロとベルトーチカもシャアも登場、後半登場予定だったっていうお話ですかね、はい、それちょっとね、はい、ね、という感じでしょうか、はい、ということはハマーンと対立するために出てきたんでしょうかね、うん、そうです、先週のお話だとハマーン様がね、はい、あんだけシャアのことを引きずってたんだからね、そういう展開でも最後にシャアとね、何かあってそれから終わって方が良かったのかもしれないなっていうのは私は思いますよね、はい、うん、はい、それにしてもハマーン様めちゃくちゃあれですね、すごいですね、あれで二十歳かいみたいなね、はい、いや、すごいすごいかっこいい女性でございましたけれどもね、でもなんか、いろいろと奥の深そうなね、はい、改めて見ましたら、はい、そして逆襲のシャアではやっぱりなんか情けないというかね、シャアはねいや、かっこいいんですけどね、かっこいいんですけどね、はい、まあ、この話はまた後ほど、はい、って感じで、はい、ガンダムのお話をまあ最後に入れつつ、はい、今日はお、まあ、オルフェンズももちろんですが、はい、頑張って帰ってきたでしょ、先週ガチでやってましたからね、1週間、はい、マクロスね、はい、マクロスの話ですが、ちょっとこれは終わりましたということで、今日は、はい、乾さんパートでね、はい、で、この辺りを行きたいと思います。はい。ガンダムが終わった後に、富野さんは、何でしたっけ、イデオンね。イデオンの方に行ったんですね。はい。イデオン。で、ダンバインみたいな。はい。というわけで、この辺ですね。はい。だからこの辺がリアルロボットの系譜なんですよね。だからリアルロボットと言いながら、はい。主流は富野さんとサンライズみたいなね、はい、ことになるかと思うんですけれども、でそれ以外の派生でその国際映画社さんだったりピエロさんだったりかな、はい、あとタツノコさんとかでも、リアル思考のロボット作品が作られましたよというところまで含めてリアルロボットという、はい、そういう流れなんですけれども、はい、エルガイム、はい、もう時間がなくて今日さっき出る前に書いたんで、はい、顔しか描けなかったというね、はい、でも顔だけでも十分かっこいいというね、はい、もう顔だけでも十分だなと思ったぐらい、エルガイムの顔ってかっこよかったんですよ、当時からして、はい、惹かれましたね、このなんていうんですかね、甲冑、西洋甲冑風のね、はい、新鮮でしたね、はい、このデザインがね、というわけで、はい、顔だけでもいけるとか思って、はい、長野守るワールドですね、はい、ファイブスターストーリーズのお話も絡めてできたらなと思うんですけどもね、はい、今日はそこまでさすがにいけなかったかな、そしてお待ちかねでございます、お待ちかねでございます、はい、ダグラム&ボトムズでございますが、はい、これもなんかこの時代を象徴する、はい、リアルロボットといえばボトムズといっても過言ではないという方もいらっしゃるんではないでしょうか、はい、ね、はい、一応見てきました、はい、ちょっとだけね、はい、私ボトムズはリアルタイムで見ててファンだったので、はい、お話はできるかと思います、はい、高橋良介監督、はい、のお話も入れたいと思います、というわけで詳しい方どんどん支援、はい、支援をお願いします、はい、はい、支援コメントが薄かったら弾幕薄いよ何やってんのって言いますからね、お願いしますね、はい、コメントありがとうございます、エルガイムとダンバインって裏設定でつながっていませんでしたっけと、はははは、裏、この2つがですか、バイストンウェルつながりで、でも全然違いますね、どうつながってるんでしょう、エルガイムとダンバインですか、うーん、はい、なんかエルガイムは、後にエルガイムでなんか大抜擢されたのがね、長野守さんで、はい、でエルガイムの設定が元になってファイブスターストーリーズが、はい、出来上がっていったんだそうです、はい、
なのでエルガイダンバインとエルガイムがつながってるとしたら富野さん側の方ですかね。はい、ファイブスターストーリーズ は外せないと。そうですか、そうですか、ありがとうございます。ぜひあの応援コメントお願いします。私ほとんどあの最初しか見れてないのでね、はい、最初しか見れてないので、はい、あのニュータイプで連載してた最初しか見れてないので、はい、ぜひコメント応援お願いします。先週ようやくあの何でしたっけ、なんとかの歌目っていうのを教えていただいたぐらいなんでね、ファテマじゃもうないよみたいな、はいね、あと何でしたっけ、モーターヘッドじゃもうないよみたいな、はい、何でしたっけ、サイレンじゃないや、あれ書いてないねとかね、はい、あ、コメントありがとうございます。ダンバイン世界のおとぎ話がエルガイム、へえ、そうなんですか、ありがとうございます。ほうほうほう、なんかそういうつながり方をするわけですか、うんありがとうございます。はい、ぜひそういうコメント、はい、ぜひ続々とお願いします。はい、でボトムズね、はい、どうしましょうかね、ここもどういう順番になるかというと、一応時系列で、はい、行きたいかなと思ってます。花の歌目と、そうですね、ありがとうございます。これがファティマのことですかね、はい、うん、なんかこうデザインもやっぱさすがに変わってますよね、いろいろね、はい、ちゅうか3、40年やってるんですか、30年、ねえ、ゼータガンダムの1年後ぐらいに始まってるんですよね、あの連載がファイニュータイプでね、で今でもまあ救済も挟みながらやってると、はい、でなんか映画もあるんですよね、そのファイブスターストーリーの花の歌のゴティックメイド、ゴシックメイドみたいな、はい、ゴティックメイド、あ、モーターヘッドがゴティックメイドって変わるんでしたっけ、で調べたり待ってたんですけど、ゴシックメイドなんか関係あるんでしょうね、でもなんか見た目もなんとなくゴシックですし、はい、そういう世界観なんでしょうかね、はい、みたいな、面白いですね、はい、なんか絵でね、比べたか絵で描いて比べたかったんですけれども、同じメカデザインでも長野守さんのねメカのデザインと、例えばこの辺のリアル、なんでしょう、ミリタリー寄りのロボットが随分違うんですよね。あと書けなかったんですけど、ザブングルもね、はい、あのもう、何でしたっけ、本当に作業用マシーンみたいなね、ザブングルのメカもある意味魅力的なんですよね、すごくね、はい、でもこうも世界観違うんですよね。ダンバインはダンバインでまたすごいね、なんていうんですかね、こう、面白いですよね、昆虫的な怪獣的な、はい、メカっていうのも、当時は新鮮でした、はい、というマクロスに至ってはもうびっくり仰天ですよ、本当に、はい、というわけで80年代これがわずか、はい、ガンダムの後のね、おそらく5年間ぐらいでガーッと一気に花開いたというね、すごく濃かったリアルロボット全盛期の話でございます、本日は、はい、よいしょ、さてさてちょっと番組紹介ですが、はい、オールドスクールアニメシリーズということで、はい、今回は第2シーズンでございます。第1シーズンということで、ザザッと、日本のアニメの、はい、歴史をザーッと振り返るようなことをやりました。はい、これ第1シーズンですね。はい、まあ、本当に初期の頃から懐かしの、はい、アニメじゃなくてまだテレビ漫画と呼ばれていた時代のお話から始まりまして、この時にだいぶこのタイムラインじゃないや、はい、放送が大変盛り上がりましたので味を占めてシリーズ化するというね、はい、まあ、そういった事情でやってるんですけどもね、はい、こういうね、はい、割とこの辺は一般的にもよく知られている作品が中心だったわけですが、はい、プラス、私が思い出の深い、はい、ちょっとマイナーな作品も取り上げながら今日みたいな感じでね、はい、いろいろお話をしてたわけですが、はい、でこれがここまでアーカイブ上がってるんですけどね、 SF アニメという特集を一回したことがありまして、この時に多少ロボットと、はい、その辺の話をしました、はい、やっぱり1970年代に、SF ブームが70年代終わりかな、はい、スターウォーズと、はい、スターウォーズと、スタートレックが
とにかく、日本でもなんか本格的な SF ブームというのが起きまして、というわけでそれにつられてヤマトがまずアニメとして、はい、ブレイクしまして、それに引っ張られるように、はい、ガンダムとガンダムも成功しまして、ということでちょっとリアルな思考を持った SF アニメというのがこの時代に、ブレイクしまして、たくさん作られました。でロボットが出てくる以外にもね、クラッシャー・ジョーだったりとか、はい、いろいろありました。はい、何もロボットが出てくるものがイコール SF ではありませんけどね、まあ、人気があるジャンルの一つということなので、はい、そういう意味ではナウシカだったりね、はい、ゲンマ大戦だったりとかも取り上げたんですが、はい、でこの時に大変人気が出たジャンルというのが、はい、ロボットアニメであり、特に今回の80年代リアルロボットという、はい、ここであったのありましたので、今日はここをもう一回いつかここだけ取り上げて深掘りするねっていうことをお話ししてたんです。それから、半年経ちまして、なんとか、はい、今シーズン、はい、ラストスパートで今やってるというところで、今日は第3夜目でございます、はい、でこのラインナップは結構重要ですね。先週ガンダムのお話をしてた時に、ゲンマ大戦の影響が結構考えられるんですねと、ゼータガンダムとか のサイキックね、サイキック 対決みたいなね、はい、なるほどなとか、同時代だったんだなっていうね、はい、確かにゲンマ大戦でも透過光を使ってオーラが見えてたりとかね、はい、してまして、それとゼータガンダムは確かに共通してる部分がありますよねっていう、はい、うん、ニュータイプっていうのもね、考えようによってはこの時代のいろいろそういう、神秘的なものが流行したっていう時代背景もあったようでございます、はい、とかね、はい、でゲンマ大戦と、何でしたっけ、クラッシャー・ジョーが1983年なんですね、はい、で今回の、リアルロボット特集でも取り上げますが、83年がものすごい豊作の年で、はい、なんかテレビアニメの方でも1983年放送のリアルロボットアニメってめちゃくちゃすごいのがいっぱいあって、本当にこの時代この時はすごかったんだなっていうね、映画も含めてね、劇場版も含めて、はい、というふうに思います。で、でその後、このシリーズでは80年代青春アニメっていうのを、はい、お届けしました。これは、80年代もう一つの流行として、何でしょう、ラブコメというのがありましてね、ラブコメディですね、はい、というのを、はい、中心に取り上げました。まあ、ラブコメだけじゃなくてタッチに代表されるような青春アニメっていうね、はい、どんなんだったんだろうとか、こういう代表的な、はい、アニメ作品に、ね、なぞって取り上げましたけど、おそらく来週の、魔法少女特集でここはちょっと絡んでくるかもしれないですね、はい、特にピエロの、はい、魔法少女シリーズというのは、はい、この時代の少女、ものと、はい、切っても切れない関係はあるのかなというふうに思っております。はい、ちなみに昭和の初期の、魔法少女シリーズはやっぱり少女漫画との関、その時代の少女漫画との、ね、関連も、無視できないなと思ったんですけどね、はい、でちなみに今日お話しする80年代というのはもう一つすごくて、はい、まあ、こういうものすごいラインナップが、はい、たくさんございまして、はい、ここにはメガゾーンも含まれてますね。オリジナル OVA のお話をしてまして、はい、まあ、アラレちゃんとかうるせえやつらとか北斗の拳とか、はい、ドラゴンボールとか、はい、めちゃくちゃ超メジャータイトルが、はい、80年代は、テレビ番組のいわゆるゴールデンタイムに締め切っていたというね、こういう時代でございました。はい、なので要するにスポンサーがたくさんお金をアニメにつぎ込んでもらえてたというね、そういうのがありまして、まさに黄金時代ということで黄金アニメというふうに、タイトルつけて、お話をしたことはございますけれどもね。だから今回のリアルロボットもここに含まれるかなと思いますね、時期的にはね、はい、結構いわゆるプライムタイムというね、視聴者がたくさんいる時間帯に、まあ、なかなかの予算をかけてね、リアルロボットというのを放映されていたんだろうと思います。はい、お、なんかちょっと、まあいいか、はい、で、もう一つの特徴としてこの、なんだ、キャッツアイね、キャッツアイとかなど、まあ、北斗の拳もそうですけど、ものすごくリアル思考が、はい、高まっておりまして、アニメのね、アニメの絵だけどなんか実写の映像に近いようなね、リアルな人物描写というのは、はい、記憶に残っているところですけどもね、はい、キャッツアイとかそうですね、はい、まあ、リアルっていうか現実的に写実的っていう感じですかね、はい、
実写ではないんですけどね、はい、なんかそういう思考もやっぱりこの時代のリアルロボットにはあったのかなということでね、はい、後期のね、ドラグナーとかレイズナーとかコメントありがとうございます。レイズナーとかドラグナーも、メカもリアルですけど人物像もなんか結構リアルじゃないですか、はいね、この時代の同時代性を感じます。はい、で、最後が、はい、90年代までいっちゃいますとまた、アニメがこう考えるとちょっと変わるんですね、またね、はい、うん、またアニメらしくなったという気もせんでもないですね。80年代がやっぱりちょっと特殊だったんですねっていう私の、はい、こうやってな全体を眺めてみるとね、まあ、エヴァンゲリオンは、ロボットかどうかっていうのはありますけれども、まあ、いわゆるこういうリアルロボットの流れを組んだ、はい、エポックな作品ではないかと思いますけどもね、エヴァンゲリオンね、はい、でもエヴァンゲリオンもリアル思考ですけれどもやっぱり、またちょっとこの時代の80年代のリアルロボットとは思考が違うんだなっていうのを感じるところですかね、はい、トップを狙ってもありますね、ここまで含めてもいいのかもしれませんか、はい、というで、来週以降の、平成の魔法少女、はい、シリーズになりますとセーラームーンだったりあと何だったっけ、なんだっけ、カードキャプチャーさくらと一番最新のところで窓マギというところを入れたいかなと思っておりますが、私が一度も見たことがない、はい、セーラームーンを攻略せねばなりません。というわけで、ぜひよろしくお願いします。よろしくお願いします。セーラームーン大好きだったあなた、ぜひ来週応援してください。はい、いつも難しいんですよこの辺の話が。はい、コメントありがとうございます。写実的といわば印象派とせめぎ合うと、はい、印象派ね、はい、アニメではなんかそういう区分あるかもしれないですね、はい、超現実的と言いますかねな作風と、まあ、リアル思考の作風とね、はい、あ、このシリーズで一回平成の漫画アニメゲームってのやりましたね、はい、私ゲームがちょっとあまりに疎いので、はい、視聴者さんに助けてもらいながら、はい、こんな放送もしたことがございます。はい、そうそうそう、ロボットアニメも、平成になってからもいろいろ形を変えて、はい、ね、ファンタジーと合体した、はい、作品とかね、コードギアスとかですかね、あと何でしたっけ、なんかいろいろあるんですよね、やっぱりね、エールカセブンとか結構気になってるんですけれども、はい、さすがにここまではちょっと私の実力ではお話が及びませんので、申し訳ございません。はい。という感じです。というわけで、はい、まあ、こんな番組でございますが、今日はまあ昭和ということでまったりとやっていきたいなと思います。はい、ね、神優。はい。で、ちょっといつものお話に軽くいきたいと思います。はい。で、これです。海遊館に行ってきたんですけどね、エウレカを抑えるべき、はい、なんか気になってますね、近年のアニメの中で近年のロボットアニメで一番気になってます、はい、エウレカ7、なんか見た目もいいですし、なんかね、お話もなんか良さそうですし、はい、ね、メカもキャラクターも興味深いですしね、はい、はたやん、はい、さてさて、で、定例の、はい、スケッチ会を、で、海遊館に行ってきたんですが、はい、一日海の生物と戯れていると、はい、本当に気が休まるというかね、はい、はい、こう、不思議ですね、なぜか、はい、海の生物というのはね、気持ちを癒してくれます。この水色の、無重力、失礼、噛みました今日1回目の噛みました。無重力地帯、無重力の何のふわふわした感じと、どこまでも、はい、冷たく温度がない、はい、静かな世界というのがいいのかもしれないですね。なんか眺めているとすごくこう静かな気持ちになれて癒されました。はい、動物たちの世界、はい、いいですね。水族館でね、海遊館というのは大阪にある、大きな水族館なんですけれども、はい、ただ私現代先週1週間ね、
あの脳内がガンダム仕様になっておりまして、はい、ガンダムのことばっかり追求してたもんですからね、このお魚さんたちが、全部、モビルスーツとか、はい、戦艦に見えてしょうがなかったです。困ったもんでございます。本当にこのサブカル脳だけはなんとか してくださいよっていうね。神まみた、ありがとうございます。安定の神まみた。というわけで少し休憩をいただきつつ、皆様にも、はい、少し、皆様にも少しその気分を分けしたいかなと思います。はい、サメとかね、サメとかほんまにこれは攻撃的モビルスーツ以外何もんでもないですよみたいな。はい、なんかコマが入っちゃった。まあいいや、なんでこんなん入ってんの。ほら、宇宙です。ここは、ここは宇宙です。はい、金色の、金色の船が違うか、とかね。はい、ダライアスやんと、コメントありがとうございます。ダライアスっていうのは何でしたっけ、あれ、ん、マクロスかな。はい、これなんかあのアッコガイじゃなくて、はい、かなみたいなね。はい、あの水力療養モビルスーツってなんか何気にあれですよね。あ、動画嬉しいと、あ、はいはい、ちょっと前に行った時に作ったやつがあったんでね。はい、少しこれで、少しこれであのブレークを入れさせてください。はい、ラッコ可愛かったですよ。はい、ほんまラッコとか可愛いね。モビルアーマー、モビルアーマー、こんなやついませんでしたっけ。あの水力療養、はい、対等のシューティングゲームです。ダライアス、 ありがとうございます。なんか魚系なんですか。水力療養のね、ファーストガンダムのアナメカってすごいあの生物っぽいですよね。はい、派手なモビルスーツが、さあ出た超ド級戦艦。この辺はザンジバルとかですかね。ガウ級攻撃空母がでかいんですよ。この魚がめっちゃでかくてね、ザンジバルじゃないですか。もしくはドアスギアみたいな。あ、ペンギンさんですね。ペンギンさんなんでしょう、ゾック、はい、ズゴック。イルカってね、ガンダムっぽくない。どんだけ脳内再生変換しとんのって感じですけど、でもほらイルカってゼータガンダムっぽくない。
あ、エルメスかな。さあ出たよ、ハンブラビ。ヤザン・ゲーブルが、はい、登場するハンブラビが出ましたよ。もしくはモビルアーマーの、はい、グラブロでもいいです。背打ちか、背打ちね。ヤプランとかガスプレイとか、はい、この辺は色が綺麗なので、はい、ネオジオンの、はい、モビルアーマー、モビルスーツはどうでしょう。はい、ウォーゲーですと。クリオ、クリオネも出るよと。はいはいはい、あの綺麗なね、天使のやつですね。へえ、はい、クリオネのね、実物も見ました、海遊館で。ほんまに綺麗ですね、あれね、すごいですね。では魚の、はい、深海のゲームといえば何だったかな。アクアノートの休日って、あれはゲームでしたっけ。はいね、なんかそんな記憶なんですけどね。はい、これはあれですね、今からソロモンを攻めるんですかね。はい、マゼラン級がたくさん移動してますけれど、はい、モビルスーツが、はい、ギュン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 飛んでますけどね。はいという、はい、水族館に行ってなんというすごい妄想に駆り立てられてるというね、はい、でかいでかい戦艦ですね、あれは戦艦級ですね、でかいです。まあ、宇宙のふわふわ感が、はい、なんか水の中の無重力感とちょっとこう相通じるところがあるからかもしれないですけどね。はい、やっぱイルカがガンダムでしょうね。はい、でどうでしょうか。カメか、カメは何だろうね。バウンドドッグとかジオングとか、あガンダムですね。あ、これだこれかな。あ、違う、クラゲか、クラゲですね。クラゲも癒されますね、クラゲ。なんか見てるだけでね、はい、これはモビルアーマーかな。はいね、クラゲって普通に海で遭遇したら迷惑なやつですけれども、はいね、こうやって鑑賞するものとしてはすごいいいですよね。はい、あ、ヤザンがなんかこういう攻撃してませんでしたっけ。はいもう何でもガンダムに結びつけるというね。はいオールレンジ攻撃とかどうですか、バーンみたいな。はい、そうか、キュベレーだったのかみたいな。はい、綺麗ですね。すいません、ちょっと休憩をいただいております。これはこ
これはあれですかね、あの一斉艦砲射撃ですかね、シュピャーみたいな。はい、こうミサイルが、はい、山のように今打ち出されている様子です。ラビアンローズかもしれないね。ラビアンローズブラックライト当ててとね、あのクラゲって本当にあのね、観賞物、観賞物というか、はい、何でしたっけね、あのご自宅で、はい、飼ってる方もねいらっしゃるみたいで、本当に癒されますよね。見てるだけでね、不思議な生き物でございます。海で遭遇したら本当に迷惑なやつなんですけどね、刺されるし。出てくるかな、一応海遊館の目玉はサメたちですけどもね、巨大なジンベエザメとかね、はい、あとハンマーシャークとかね、はい、いるんですけども、はい、まあ、ジンベエザメは、はい、とっておきのあれはグアジンだろうと、グアジン級だろうとね、はい、ハマーンが乗ってそうなね、はい、ジンベエザメですが、はい、というわけであのよろしければ皆さんも、はい、海遊館、大阪に来たら海遊館へどうぞみたいなね、はい、はい、お待たせいたしましたちょっとだけ休憩いただきましてありがとうございます。はい、敵対行動をしなきゃ平気と。なるほど。ああ、クラゲの話ですか。敵対行動する気はないんですけどもね、泳いでたらね、海のなんかあれですよね、はい、遭遇しちゃったら、はい、遭遇しちゃったら刺されちゃいますもんね。はい、出会ってしまったのが悪いんだみたいなね、神が言ってますけれども、はい、そんなとこでちょろちょろしてるからとか、はい、そんなこと言い出したらまた闇落ちするからやめようぜ、もうちょっと穏やかに行こうよ神よね。はいというわけで、はい、いつもの通り、はい、お話をしていきたいですが、まあサブカルニュースです。今週のサブカルニュースですが、はい、これまたまた言ってきます。機動戦士ガンダムユニコーンが、4月3日から毎週日曜日朝7時でテレビ朝日系列にて放送スタートということらしいです。というわけで、はい、ユニコーンね、楽しみでございます。やるんですって。 OVA だったんですね。でそれが、はい、テレビでちょっと少しなんかいろいろ改変もあるのかもしれませんけどもね、はい、あのミネバ様がヒロインポジションというね、はい、あ、こっちか、なかなかいいじゃないですかと思ってるんですけどね、はい、シャアにそっくりな、はい、自称シャアも出てくるらしいですね。というわけで、はい、ガンダムシリーズの、はい、直系の、はい、続編ということで、期待したいと思います。何でも主人公のガンダムは白くて一角獣、角が一本なんですかね、ユニコーンっていうくらいですからね、はい、デザインだけ見てめちゃくちゃかっこいいですね。はい、でしかもユニコーンって何でしたっけ、ニュータイプを見ると選別モードみたいなんで、なんか恐ろしい形になんか変形してって、あのデザインがまたすごいなと思ってね、はい、ニュータイプ選別モードかな、なんかそんなありましたけど、すげえみたいな書いてるかなあ、ここにあった。はい、でファーストガンダムで人気があったね、モビルスーツもよくカメオ出演するみたいで、はい、これかユニコーンガンダムデストロイドモードっていうんですか、なんか体がパカッて割れて赤い血がシュポーって出るという、はい、赤い光がなんか見えてて、歌舞伎のあれみたいですね、歌舞伎のあの赤ラインみたいなね、はい、例えが例えです、悪いですけれども、はい、ニュータイプ殲滅用モビルスーツみたいな、はい、デストロイヤーシステムとか書いてあります。へえみたいな。閃光の挟上点点点と、すいませんそこまで抑えられてなくて、そっちが続編なんですね、正式なね、失礼しました。はい、あれってでも映像化されてないのかな、おそらくね、戦隊の前の時間かと、どうなってたかな、あ、朝7時か、あ、本当だ、
まあ今時ね、どう考えても視聴者層は年齢層高そうなので、子供が見ると思えないんですが、どうでしょうか。でも日曜日の朝やったら子供見るかな。子供が見ていいような内容なんでしょうかね。なんか随分、大人向けな、ね、イメージですけどね、とっても。はい。ね、はい。なんかメカだけ見ると、はい。ネオジオングとか、おお、ネオジオング。はい。足ちゃんとあるな、みたいな。はい。はい。ドモみたいな、ドム、トローペン。はい。ジャンブロ、ザグキャノン、カプール、ローゼンズール、シナンジュ。この辺はあれですね。やっぱ全部あれですね。ルーツを感じる。はい。閃光のハサウェイ。はい。パンシー。はい。クシャトリアもなんか、ヤクト動画じゃなくて、あれみたいですね。はい。ハンマハンマじゃなくて。何でしたっけ。まあまあ、はい。なんか、昔のガンダムの人気モビルスーツをね、何でしょう。リメイクというか、はい。リーシューしたような、はい。バンシーなんかも、これもなんか、あれみたいですね。何でしょう。サイコガンダムの進化系みたいな。ガンダムを抹殺する黒いガンダム。へぇ。黒いユニコーンとか、はい、いろいろあるんですね。楽しみでございます。はい。主人公がなんかまたかっこよくてね、はい。父親に知らない間に、ニュータイプにされていたというね。はい。この話好きですね、あれね。はい。っていうのがあります。はい。で、あと、最近のニュースですが、Twitter の公式アカウントで、最近は、ゆるい公式アカウントというのがね、大変人気だそうで、はい。まあ、最近いろいろありまして、話題になっているのが、シャープの公式アカウントというね、はい。なんか企業の公式アカウントって言ったら、ね、普通考えたら、はい、まともな、ことをつぶやくのが当たり前だと思って、最近はそうでもなくてね、NHKPR さん以降、はい。企業アカウントで言えども、なんか、ゆるいのが人気、結構許されてるというか人気があってね、不思議なもんでございますが。で、最近なんか、話題も手伝って、はい。シャープの公式アカウントが人気みたいで、ニュースになってたんで見たんですけれども、はい。今ね、いろいろ事件じゃないけど、転換期の節目になりまして、人気にね、ありますけれども。はい。もう一つ、タニタという企業の公式アカウントがもう一つゆるくて、はい。人気なんだそうですけども。はい。何でも何でしたっけね。バルス祭に、はい、参加したりするんですね。企業アカウントですけど。で、バルスの代わりにタニタみたいなことを、なんか、頑張ってつぶやいて、はい。それで、その後、賭けに負けたから、株式会社バルスに改名しますみたいな。なんか、そんなネタを披露したりとかして、面白いことすんな、最近の公式アカウントはと思うんですけども。で、そのなんか、タニタさんとシャープさんが擬人化されて、はい。共演してるとかね、漫画でとか、そんな話まであったんで、はい。それは同人誌だろうか、みたいなね。はい。企業が擬人化されて同人誌に、はい、描かれるという、画期的な、いえいえいえ、面白い時代になったもんでございます。はい。はい、コメントありがとうございます。閃光のハサウェイは逆シャアの続編と、その名の通り、ハサウェイが主役と。はい。ハサウェイ、そうですね。逆シャアで、なんか偉いことやらかして、その後も、そこから先があるんですかね。はい。なんか勝波のキャラだなと思ってるんですけれども、私の中では。どうなんでしょうね。はい。主人公になれるぐらいの資質はあるんでしょうか。はい。ねえ、なんかやらかしますよね、あの子最後ね。いろいろ。はい。実はまだ逆シャア最後まで見れなかったんです、今日。最初しか見れてないんです。はい。ありがとうございます。さて、今日もちょっとサクッといきます。正解と。うん。なんだろう。はい。で、あ、そうそう。海遊館の続きですけれども、こんなやつがいまして、海の中の、深海の生物コーナーに行きますとね、はい、なんでしょう。見た目が、この左下の方にね、いる、はい。
深海の生物で、はい、何でしたっけね、まあ、地上の生物でいうと、ダンゴムシを巨大化したような、はい、エビのような、はい、シャコのような、はい、生物がいまして、これをこの下に書いてるやつね、はい、スケッチしたやつですけども、カニとかもね、はい、グラブガンナーみたいなね、はい、おりますけども、ダイオウグソクチュウというのが紹介されてまして、はい、まあ、見た目はちょっとグロいんですけれども、何でも海の、はい、死骸とか残骸をきれいに食べて浄化してくれるそうですという生き物らしいというふうに紹介されておりまして、ダイオウグソクチュウというね、はい、さあ勘のいいあなたならお気づきだと思いますが、これぞオウムのモデルではないかと思われます、はい、と私は思ったんですけど、どこまでお前の頭の中はアニメやねん、はい、ね、でもまあちょっと見た目も似てますしね、これで怒りの怒りのキュね、ビー玉が頭にくっついてたらね、ビー玉ちゃうけど、はい、みたいな。でオウムなんて書いてますけどね、タカアシガニにグソクムシだとすごいお詳しい方が来てはりますね。ああそうですか、はい、もう種類とか全然わからなかったですけども、はい、すごいのよくわかりますね、お詳しいんですね、はい、私はもう虫のことよりもモビルスーツのことを考えるのです精一杯でしたけどもね、はい、ダグラムだね、こういう多速方向のねメカとか出てくるじゃないですか、あと広角機動隊とかね、はい、みたいな、どこまで行ってもそんなことばっかり考えてる私でございますが、はい、まあまあ海の世界を浄化するというポジショニングが、はい、オウムっぽいなと思ったわけですから、はい、ね、オウムも実は深いのね住人で地球を浄化しているというね、はい、存在でございました、はい、さて、どうしようかな、はい、今日は定番トークがございません、はい、一つだけやっぱオルフェンの曲きっとかなってますね、ガンダムの感じしてますけど、はい、機動戦士ガンダム鉄血のオルフェン、はい、今期の2016年ということでございますね、はい、私的にはやっぱり前列じゃなくて、まあこういうことやってますからね、まあハッピーエンドにはならないでしょうけども、なんかね、その全滅するっていうエンドの一歩先を行っていく作品になってほしいなと思ってますけどね、はい、どうでしょうかあと今回変な連中が出てきまして、はい、変な連中が出てきまして名乗り上げてましたね、我らなんとかだみたいな、鉄血のみたいな、はい、名乗らしてやらないというね、はい、売っていいんだよなみたいな、はい、面白いお話で、これがアルカセルプロジェクトですね、まあ、2006年ですからね、どこまで進んでるか分かりませんけどね、はい、2006ね、あと3年後ですね、40周年、はい、1999年だったんですね、単影ガンダムに登場する単影ガンダムターン X スモークなどのモビルスーツをデザインした、世界的工業デザイナーらしいです。スモーって何じゃいですか、先生のことです。ああなるほど、モビルスーツなんですね、スモートリーにも見えなかったし、なかなか微妙な絶妙なネーミングですね、作品テーマでした、はい、親子、兄弟、姉妹、身内同士であっても決して理解し合えるわけではない家族愛へのアンチテージが込められている、確かにこれも特徴ですよね、はい、だから人は分かり合いたいんだ、人と人同士は分かり合いたい、はい、あと、もう一つ特徴としてこんな意味を、はい、こんなあだ名もございます、皆殺しのため、ね、はい、というわけでダンバイン、イデオン、はい、ゼータガンダム、あのあたりな、あと V ガンダムもそうでしたっけ、ビクトリーガンダムもそうでしたっけ、はい、全滅系の、はい、作品をよく書いてまして、それで皆殺しの富野というふうに言われてるわけですが、見てる方もトラウマが残って、まあ、むごい気になりますけれどもね、それは思い入れのあるキャラクターが死んじゃったり嫌なもんですよ。なんですけど、富野さんに言わせると、なんか、
そういうのが逆に嫌なんでしょうね。なんか重たい、なんか思い入れを持たれるのが嫌なんでしょうかね。重たいというか、それでなんか作品をすっきり終わらせるには 最高の方法だみたいな書いてあります。